はい、始まりました。FUG フットボールアンダーグラウンドウルトラス。埼玉。埼玉。お相手は吉澤孝一と勝野聡でお送りします。ということですね。はい。はい、あっという間に、はい、今日は昼間もやってましたんで。そうですね。昼間もやってましたんで、まあ、なんとも、って感じなんですけれど、はい、今日はあなたが元気になったからこれですね。そうですね。これです。まあ今夜のはいフライデーナイトライブと楽しみですよ。週一の楽しみですね。フライデーナイト。いやマジ楽しみになったね。あのね、はい、もう楽しい。でも引き出しがどんどん開いてっちゃうんで。そうですね。なんか俺結構なんですか、まあ、年も年なんで、それなりの、ことを言ってたんですけど、うん、あ、やっぱ悪さしたことも思い出すね。基本あなたは悪さじゃないですか。まあ、それを止める役が私です。何言ってんすか。ということで、どうもこんばんは、はい、秋吉さん、メンバーシップの方でございます。はい、こんばんは。仕事終わりにロング T シャツ注文しました。あ、そうですね。あざす。明日、明日チェックしましょう。そうですね。はい、俺いけるかな？いけたらね、業務連絡しなくてもいいね、はい。ちょっと待ってくださいね。そして、駒場さん。はい。メンバーシップの方です。はい、今日もお昼も来ていただいてありがとうございます。ちなみに、ここにいる、こいつ、レディア。はい。J リーグマスコット。はい。総選挙。お。なんと。うん。50位です。マジっすか？マジっす。レディア全然人気ないですよ。そうなのね。ええ。知らなかったよ、それ。はい。総選挙で今、50位でございます。ああ、なんと。ね。今じゃなくて50位なんですよ。はあ、まあ、ちょっとそれは、それも動画で取り上げていいですね。はい、レディアを人気者にしよう動画。はいはいはい、いや、やっぱさ、アイデアはね、うん、やばいね。俺今、ちょっと脳活性化してんだよ。ダメなとこ取れてるんだよね、うん。歯医者に行って、ほじって、こう、黒いの出してもらってるのと同じに、うん、俺の中で詰まった何かがこう出てる感じですよ、今。うん。あっち、べしゃりに詰まらないもん。うん。流れがいい滑らかですね。滑らかです。滑らかですね。まあ、まあ、今ちょっと。使い物が取れたんだね。多分ね、見せてもらいましたもん。歯医者でこういうふうに うん、やられて、まあ、口開けてるだけですけど。だから、うん、こんなに、あれですよって言って、うん、もうどんな状態かわかんないですけど、でも多分ね、痛かったのがこう、海みたいにして溜まってたんだろうね。うん。それが多分抜けたから、喋りがいいんですよ。うん。うん、なるほど。パソコンに飛沫が飛んじゃいましたけど。うん、ね。いいんですよ、自分のには。お、先週はどうもありがとうございました。ともちゃん。どうも。ともちゃん。町田のともちゃん。はい、町田のともちゃん、ありがとうございました。面白かったですよ、先週。ね、なかなかね、やっぱり、日本中でね、あなたのスタジアム、はい、ノツダは評判が悪いです、本当に。あ、スタジアムがね。スタジアムがね、野津田のことは本当評判が悪い。いや、ね、だから強敵なんですよ。ね、あそこにまず上がっていくのにね、アウェイのサポーターは絶対、まあ、やだな、町田行かなきゃ、野津田かよって。あの憂鬱なんだよね。ストロングポイントだね。そうだよね、本当に。うん、そして、小太郎くん、どうも。はい。はい、こんばんは。初期からのメンバーシップの。方です。で、頭につね、彼が被っているのは FUG のニットキャップでございます。そして村さん、はい、ね、この方、はい、この方パパ活とかつてはバンデーラというグループにいて、現在は悪友会を結成しております。悪友会の重鎮、右腕、村さんどうもありがとうございます。そしてサーティーアナさんどうもありがとうございます。こんにちは、こんばんは。こんばんは。山梨からトシさん、ね、あなたが作る、はい、あなたのご実家で作るシャインマスカットは最高でございます。はい。今年こそね、みんなでバスツアーで、はい、伺ってみたいな、はい、行きたいですね。はい。
ちょっと待ってください。あ、どうも、はじめです。ああ。ノーザンシャワーさん。そうなんですか、はい、レディアより人気がないのが愛媛のマスコットなんですね。そこも聞きましょう、じゃあ、後ほど。そうですね。今日はもう、いきなり皆さんがこうネタを振ってくれるんで、どんどんこうコメント入れていただければ、基本的に全て読みますね。はい、こんばんは。今日は初めから最初の、から2人登場のマンツーマンですね。そうですね。マンツーマン、アタランタです。そうですね。でも、こう、1人ずつ呼ぶっていうのもいいかもしれないですね。ああ、なるほど。今もう管理画面からはお二方見れるんですね。今や今から撮ってくれてですね。この、なんていうんですか、パパ活。はい、最初から来てくれてると僕ら安心ですよね。そうですね。なかなか30分ぐらい待っちゃうからね。待つときは。始まってんのに入ってこないとかね。俺たちどうやってつなごうかなとかね。はいはいはい。そして、あきらさんどうも、この方は長野信州からですね。皆さんこんばんは。はい、来たぜ、ボスのウォー、はい。先ほど M ステで、カスノさんが以前お好きと言ってたポケットからキュンです。やってました。やってましたね。あ、そうなんですね。はい。はい、どうしました？思い出せない。もう年の証拠ですよ。しょうがない。もう皆さん許してあげてください。ポケットからキュンですは、はい。イワシちゃん？そうなんですね。いや、それは、シンゴの嫁さんだよ。ああ、そっか。そう。確かに。ああ！イワシちゃんね。久しぶりに来てる。うん。シッカムシ、どうも。戻ってきましたね。戻ってきたんですね。はい、今日バブは、磯貝くんとゴルフやってましたよ、はい。なるほど。呼ばれなかったんですか、シッカムさん。ゴルフ大好きなのに。シッカムさん。シッカムさん、そういえば、この、ここに、ないですね。こう、最近来てないうちに、ほら、皆さんこうやってこうマークついてしょうか、ちょうど。ほら、この人もマークついてる。トトロさん。ね。トシさん、みんなマークついてるんですよ。でも、シッカムさん、あなたにマークないですよね。ね。後で言います。でも寝ちゃうんだよね、シッカムさんね。ノースゲートさんどうもこんばんは。いつもお世話になってます。メンバーシップ。お！福岡から番長。広田番長。ああ、番長。番長。番長、今週は良かったですね。鳥栖から強奪。ああ、そうですね。金森選手でしたっけ？大きいですね。強奪ですよ。もうこのシーズン始まって、先週年間に乗ってない状況で、はい、自分たちが使えるって最高じゃないですか。ましてあのライバル、鳥栖から。飛ばない奴はサガン鳥栖ってね。今年は見に行けるですが、僕らが見に行きたいダービーのまず第一候補ですからね。はい。そして、立花さん、どうも。はい。愛媛のサポーターの方ですね。ああ。伊予さんと中村さんの話、はい、楽しみです。ね。はい、今、お二人結構ね、固めなんですよ、こうし。ね。だから、ちょっと、緩めていかなきゃいけないな。はい、今かと、ね。いや、今あれですもん。これ、飯尾さんと中村さんが、僕今、はい、管理画面見えるんですけど、ここでこう、スマホをこう持ってもらいたいんですね。はい、そして、今から出ますってツイッターでつぶやいてもらえると、めちゃくちゃこの後来ますから。なるほど。あ、今飯尾さんがですね、うん、スマホの画面、あ、スマホをこう持ちました、ね。うん、あ、中村さんも今、スマホを持ってですね、今からこの二人がツイッターでつぶやきます。何をつぶやくのが楽しみですね。そうすると人数が増えますね。もう、すでに、どんどん人数入ってきてますね。ああ。はい、伊予カンタ君は、でもちゃんとツイッターのアカウントあります。あ、伊予カンタ君って言うんですね。愛媛のキャラクターは。なるほど。伊予カンタ君。伊予カンタ君。伊予カンなんですね。はいはいはい。伊予カンなんですね。みかんじゃないですね。伊予カンなんですね。ですね。その辺聞いてみたいですね。そうですね。伊予カンタ君はツイッターでアカウントがあるというね。さすが農家ですからね、トトロさんはね。ああ、そうですね。メンバーシップです。そして F、こんばんは。ライブマネージャーでございます。はい。彼がいろいろ僕らがやってるときにですね、高評価お願いしますとか、チャンネル登録お願いしますとか、メンバーシップの はこうですとか、僕が来てる、あと、パパ活ちょっとこう上がってもらって、ね。はい。はい。僕らが来ているね、FUG のオリジナルグッズに関して言うと、あと、ここに映ってますけど、ここか。
ここに、ここに映ってますけどね、帽子とか、こういうのをここで売ってますっていうのは、この F の方から発表があると思います。ね、そしてブリッジさん、フットボールを愛する皆さん、FUG ファミリー、愛媛サポーターの皆さん、こんばんはということでですね、メンバーシップの中の最高位の方でございます。最高のメンバーシップの方でございます。はい、近藤さん、あれ、中村くんはって、いやいや、待ってください。今、ツイッターでつぶやいてる途中ですよ、中村さんは。ね。あきよしさん、メンバーシップの皆さんです。四国の四国はマスコット王国みたいですねって思います。ああ、そうなんですね。うん、熊本から参加でございます。ありがとうございます。トトロさん、しかも、伊予勘太くんはある有名なサッカー選手からイメージされたキャラクター。あ、そうなんですね。伊予勘って、キラカンじゃないですよね。すいません。我々昭和世代なんで、お許しください。それ知ってる人いないんじゃないかな。それ、あ、マークされてないらしいですね。水内さんと約束したので起きています。はい、あ、水内さんの約束だったら水内さんの方言ってください。番長さん、予想外の電撃遺跡で動揺しました。そうだよね。うん、なんか盛り上がりますよね。このタイミングで、あ、すごい。ツイッターの成果ありますね。一気にガーンと今人数が来ましたね。さすがですね。やっぱり。そして操縦士さん。福岡から。こんばんは。私もフライデーナイトが久々にライブで見ておりますって。コメントするしないかわかりませんけど、ライブ見てます、うん。ありがとうございます。そしてメアリー。はい、彼女はたくさんの語学を操れます。素晴らしいですよ。はい。そして、おー、パフィーちゃん、どうも、こんばんは。今夜はおとなしく参加する予定です。そうもいかないでしょう、あなたは。ね、あなたも何かやっぱり話したくなっちゃうでしょ。ね、ということですね。皆さんの出席が取り終わりましたということですね。はい、FUG フットボールアンダーグラウンドです。これ締めになっちゃうじゃないかって感じ。今日はですね、こちらでございます。じゃん、ボスノア。ボスノア。ボスノーをってことですね。はい。まあボスノーは。山本圭吾氏、12月30日でしたね。2020年12月30日、年末にですね、うん、彼の、アビスポ福岡、ウルトラウリの、もうボスじゃないですか、彼、ドンです、はいはい。彼の提案から始まったこのボスノアシリーズも、第7弾。アビスパ福岡、ジェフ千葉、アルビレックス新潟、セレッソ大阪、東京ヴェルディ、町田ゼルビア、そして、愛媛 FC。うん。愛媛 FC のこのお二方の登場でございます。お、初の二人体制でございます。ああ、うん。怖いな。はい、手怖いなってどういうあれなんですかね。まあ、いろいろと、こう、出てから、うん、出てきてもらってからですね。はい。お？曲が入ったな、登場の。こんばんは。こんばんは。愛媛 FC のサポーター、飯尾正史さんでございます。そして、たまった！こんばんは。中村大輔さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。割れんばかりの拍手が鳴り響いております。はい、はい、やっとこの使い方も慣れてきました。はい、ということでですね、今日は愛媛 FC のサポーター、あー、中村大輔さん、飯尾正史さん、お二方にご出演いただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。前回出演してくれた町田ゼルビアの並木智樹さんのご紹介ということで、よろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。私、吉澤浩一。そして勝野さとしです。通称パパカツでございます。はい。そしてですね、今このタイミングでございますが、
愛媛 FC の方もですね、たくさんいらっしゃると思います。僕らも愛媛 FC にの試合を見に行きたいな。ぜひ、松山に行きたいな。ね、松山だけじゃないです。もうずっとあそこの海岸線をですね、ちょっと旅したいなと思います。最高ですね。最高ですねっていうかな、うちの家族の中で僕だけなんですね、愛媛に行ったことがないのは。はい。なので、絶対行きたいなと思っておりますので、もしよかったら、こんな投げ銭をしていただけると嬉しいでございます。はい。チャット欄の下に円のマークがあると思うんですけど、もしですね、まあ我々がなんか、おおって思うことだったりです。あるいはこう、冬至頑張れ。そして、中村さん飯尾さんということで、なんかこう、ね、気持ちが良くなったら、まあ簡単に言えば、再選を投げてくださいってことです。これ、こうやり方はですね、毎回、僕らのスタッフみたいなもんなんですけど、この F がいつも投げ入れてくれておりますが、こんな風にやっていただくとですね、あとこうやって皆さんがこうやって、ナイスパッナイスパッって、こんな、声が飛びます。ナイスパッいいですね。で、まあちょっと、いらっしゃって、社長好き、愛媛サポーターの皆さん、他にも、フットボールファンの皆さん、こんばんは。ね、こんばんは。こんばんは。いきなりキラー感面白すぎです。ありがとうございます。世代の人でハマってくれています。皆様よろしくお願いします。中村くん、一緒に少し痩せようぜって、洋一さんの方からね。そうですね。そして、トトロさんからよろしくお願いします。飯尾さん、中村さん、いらっしゃいませ。こんばんは。お願いします。もう、ここ、さっきのスパチャーに関して、皆さんから。ナイスパーのコールですね。ナイスパーの後はナイスパー、アビスパー、山本圭吾っていうのが今、FUG の中で流行っておりますので、ぜひ、散々活用していただければなと思います、はい。はい。そして、あ、これね、よく見てください。これ、飯尾さん FUG へようこそ。うん。ありがとうございます。そして、F は分かっているんで、中村さん FUG へようこそということですね。うん、もう、スパチャ、2つ入れていただいております。素晴らしい。はい。ね、これで、タバコが、二箱吸わないで済むってことですね。僕ら、禁煙をですね、進める会の一員でございますので、はい、ぜひそういう部分ではご協力いただければなと思います。そして、あ、そうですね。明さんは、ね、内地場っていうのもあるんですね。内地場ってこれ、やっぱりこう、はい、ボスに敬意を表してですね、飯尾さん、中村さん、初見の皆さん、FUG へようこそ。はい。ナイスバッとしさんからな、飯尾さん、中村さん、はじめまして、よろしくお願いします。お願いします。で、まあまあ、ナイスパー、ナイスパーって、愛媛の皆さん、こんばんは、よろしくお願いします。で、この人は宮崎県出身でございます。はい。そして、ノリスさん、飯尾さん、ご出演おめでとうございます。この方は長野パルセイロのサポーターの方ですね。この方、以前も出演してたこと、あ、出演というか、コメント寄せてくれたようなことがあるような気がします。うん。うん、なるほど。もともと浦和好きだったと思いますね、この。ああ、そうなんですか。うん、ナイスパ、アビスパ出てますね。次は山本圭吾さんが出れば、三段活用が。ボスノワへようこそお越しくださいました。よろしくお願いします。ということで、そして立花さんからスパチャ入っております。ナイスパ。ナイスパ。ナイスパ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 、 ナイスパありがとうございます。パパ活、松山の旅行として。はい。飯尾さん、中村さん、はじめまして、今日はよろしくお願いします。ということで、始めさせていただきます。ありがとうございます。皆さん、こんばんはって言って、ね、ノリさん、こんばんはって言って、あ、ここはお知り合いなんですね。ね、アキラさん、パルセイロのファンですから。ありがとうございます。そういうことでですね。まあ、また、こう、これ面白いですけどね。旅費代ないスパって、旅費代がないみたいですね。旅費代ないスパで、ぜひ、お願いします。ナイスパオーレとか、ナイスハーみたいな。さあ、そういうことで話に行きたいなと思います。はい。ずいぶん待たされたなっていう感じだと思います。すいません、ご紹介がね、コメント読むだけでも人が多いんで大変ですよね。はい、すいません、お待たせして。ぜひこのまま記録を伸ばしていければなと思います。
中村さんが今はリーダー、代表。そうですね、代表をやらせていただいてます。はい。お若いですよね。32歳です。お今、メモ取ってますね、パパ活はね。ちょっとですね、パパ活はアルツハイマー入ってきてしまってるんで、忘れないように書いておかなきゃいけない。書いてますね。ね、はい、そして、飯尾さんが、はい。一回りくらい上になるんですか？そうですね。僕42、43です。あ、じゃあ、まあ、10歳くらい違う。10歳くらい違います。おー、はい、なるほど。お二方は、まあ、その前にまず愛媛 FC なんですけど、愛媛には J リーグのクラブは2つ。はい。あります。いいですね。このニヤッと笑うとこがいいですね。2つですよね。以前は1つだったんですよね。はい。はい。去年からですか？そうですね。去年からですね。去年から2つと。はい。で、じゃあそこのダービーマッチは今はない。それはダービーマッチと僕たちは呼ぶつもりはないです。パパ活。はい。もう、あなたの領域に入ってきてますよ。そうですね。え、まあ。ちょっと聞いてみてください。ちょっと待ってください。だって、同じ県にある2チームが戦うのに、あ、それはつまり、まず、彼らがそのディビジョンに上がってこないっていうのもまず意味ありますよね。いや、それはあんまり関係ないですね。おうおう、うん。つまりそれはどういうことなんですか？僕の中では、ダービーの相手は徳島ボルティスだけっていう。おお。なので。つまり、さぬきとかも、はい、四国ですよね。四国ですね。はい。さぬきは、さぬきは、まあまあ、ダービー待ちではないです。ない。その中村さん、ニヤニヤしてますけど、はい、それは、中村さん、ニヤニヤ、ちょっと、パパ活と同じ場所にはいませんよね、こう。本当は隣とかじゃないですよね。違います。違いますよね。まぁ、あ、ちょっと今、あら、もしかして隣にいんのとか思ったんですよ。なんでサヌキとの試合はダービーって言わないんですか？まあそのダービーっていう、ダービーの定義をどう位置づけるかによると思うんですけど、うん、その、やっぱ、ダービーって一つのクラブがいくつも持つもんじゃないって僕は勝手に思ってて、本当に、なんていうんですかね。ライバルって日本語で当てると、公敵種って書く場合と、宿敵って書く場合があるじゃないですか。はい、はい、はいはい。やっぱその、宿敵っていうのは、はい。一つでいいなって僕は思ってて。なるほど。なので、サヌキとも、今治とも、僕たちが今徳島と戦ってるダービーとは、こう、違う意味合いというか、うん、位置づけの盛り上がりは望んでます。あ、なるほどね。なので、うん、僕、競馬全然詳しくないのに例えるのもあれなんですけど、その、競馬も、その G1 って言って、全然、あんまり興味ない人でも知ってる冠があるじゃないですか。はい。はい。菊花賞とか、天皇賞、はい。で、多分それぞれにドラマがあると思うんですよ。はい。なので、もう何でもかんでも、なんとかダービーってくくらずに、それぞれ違う物語を作っていきたいなと思ってるんで、うん、ダービーって呼ぶのを僕は断固拒否してます。でもね、パパ活、良くないそれって。いいと思うんですよ。いろんな考えがあっていいと思うんだけれども、逆に、
宿敵って認めちゃうと相手を認めちゃうかなって、僕なんかはね。あの、ごめんなさい。あの、すみません。もうちょっと笑ってもらえるといいと思いますけど、あのね、パパ活がギアがいきなり入っちゃってるんで、あの、もうちょっと、ほら、まだ、もうちょっと緩めた方がいいんだよ。そうね。だって、いきなり。いやいや、もう、いきなりね、あの、そこに入っちゃったから、僕、そういう話好きなんですよ。大好きだもんね。で、逆に、徳島をそういうふうに感じるんだったら、向こうもそういうふうに思ってるわけですか？いや、どうですかね。徳島は、お前らなんか眼中ねえよって思ってるかもしれないです。なるほど。うん、でも、なんか、ダービーって別に、はい、その勝敗が拮抗してなくてだって成立すると思ってるんで、はい。うん。あの、やっぱ、僕が知ってる愛媛 FC の歴史を考えると、はい。その、たとえこの先、どんなに差がついたとしても、うん、徳島に対して立ち向かっていくっていう姿勢は、うん、クラブのアイデンティティとして持ち続けたいって思っています。やっぱり、伊予さん。はい。べしゃりがうまいね。いやいや。やっぱね、パパ活を思うんだけどね、毎週思うんだけど、みんな喋りがうまい、うん。はい、ウルトラですね。はい、大体においても、あなたの顔がキラキラしてるもんね、今日はね。キラキラ、もう、ね、伊予さん、中村さん、打ち合わせちょこっとさせてもらいましたけど、もうこういうおじさんなんですよ。もういきなりご馳走から今日入っちゃいましたけど。あの四国ダービー行きたいね。ああ、四国。四国ダービーって言っていいんですか？それは。はい。呼び方は四国ダービーでいいんですか？ダービーです。さっき競馬の話、伊予さんしたじゃないですか。うん。僕ね、あの、僕はね、あんまり僕自身がこの時ね、クラシコって呼ぶのがあんま好きじゃないんですよね。うん。ああ。そんなね、それこそ日本で、うん、あの、そういうふうに呼べる伝統の一戦って、うん。まあ、例えば、まあ、僕らは浦和に住んでるんで、浦和の話から言うと、うん、まあ、ガンバ大阪とアウェーでやるときはナショナルダービー。うん、まあ、あいつらほら、明るいナショナルですから。うん、いや、マジで。それ、お二人知らないでしょ、明るいナショナル。僕は分かります。分かりますか？伊予さん分かりますよね。中村さんは？僕はちょっと今、引き出しから探してきてます。明るいナショナル、明るいナショナルって、こういう歌があるんですよ。みんなってやつ、ね、ここから来てるんで、だから基本、ガンバでやるときにはナショナルダービーって使うんですよ。なるほど。ね、それはありだと思うんですよ。うん。まあ、あとアントラーズとやるときとかね。まあ、これはまあ、俗に言うレッドダービーなんて向こうが使いたがるんですけど、うん、あっちはちょっと演じなんですよね。そうですね。うん。そういう、こう、そういう話をする分には、でもそういうのをクラシックと思ってるんですね、僕はね。はい。まあ、競馬も言うクラシックじゃないですか、伝統の一戦。野球でもクラシックの一戦なんです。なぜかサッカーだけクラシコ、クラシコって、あの、うん、なんですか、言いたがるんですけど、スペイン語使うんですけど、何なんでしょうね。で、まあ、別に伝統戦ですよね。はいはいはい。うん。そういうことだよね。ダービーっていうより、うん、伝統の一戦という捉え方ですよね。そうですね。そういう歴史を重ねて、そういう試合になっていけばいいなとは思います。うん。ね、アキラさん、ここはもう今、長野の2人でやってますね。アキラさん、こんばんは。今日も楽しみましょうと。近藤さんが FC 今治の勢いに負けるなよ。みかん。アキラさん、愛媛の熱烈サポーター、一平君は J リーグ屈指の名物キャラで、アウェイの方がグッズが売れるみたいですねって。おお。うん。小野さん、こんばんは。今治はもともと愛媛の下部組織なので親子です。親子喧嘩。うん、ね、僕らの知らない世界がいっぱいありますね。そうですね。わからないですね。あ、パワさん応援が来てます。ああ、宗教モニターさん、こんばんは。うん、愛媛、これ、大神寺と呼ばれます。大神寺。
梅真治。梅真治。大分さんは、あれです、北海道の方です。小野さん、こんばんは。あ、ここは、親子みたいなもんで、親子喧嘩は、これは何て読むんですか、これは。畜生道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 に落ちます。ダービーは徳島だけど。なるほど。そうなんですね。これ読めないですね。僕ら。これはまあ、愛媛の人は当然読めるんですね。はい。うん、あ、まあまあ。でも、松山って結構難読地名が多いですよ。はい、なるほど。ああ、もう、とりあえず、浦和、もう。浦和と一緒ですね。これ何て読むか分かります。分かんないです。多分全く。これはですね、いい攻め上がりをするんですけどね。うん、いい攻め上がりをする。いい攻め上がりするんですけどね。はい。真ん中から行かないですね、あんまり。そうですね。真ん中から行かないですね。サイドなんですか？これサイドって思うんですか？はい。そしてこのサイドっていう場所からは結構 J リーガーいっぱい出ます。そうですね。はい、これは埼玉市内ですか？浦和です。浦和です。駒場の裏です。駒場の裏です。もう家から歩いてすぐ。もうほぼ駒場の真裏です。駒場の真裏です。はい、こう、すごいね、浦和の中にそのあるんですよね。読みづらい場所が。これ、まあ、次これ行きますよね、そしたら。中村さん。わからないですね、これ。わからちょっと読んでみてください。これはもう鹿の手袋ってことですよね。でなんよそのまま読んでみてもらって。鹿手袋。お当たりです。え、これはそのままそれでいいんです。正解です。そうです。鹿手袋ってそのまま当たりは。はい、そうなんですね。はい。あとは、こういうのもあります。いろいろあります。そうですね。仕方てって言って、大分さんを喜んでますね。もう本当に。じゃあ、これは、深海ではないんですよね。深海ではないんですよ。荒開きとかですか？おお、かなり近くなってったっすね。なんだろうな。なんですかね。しびらきって言うんですね。しび、ああ。まあ、漢字ではこの辺に出頭しておきましょう。はい、そうですね。明るい松下やもめの城さん。そして、梅真治町。すごいですね。はい。初見ですが、お二人は表のボスとラスボス感が出てますってことです、ね。うん。まあ多分、すごいいい感じのあれじゃないですかね。表のボス、ラスボスって感じかな。さて、その二人のお関係なんですけど、お二人が所属しているのは同じグループでよろしいんですか？そうです。そうです。UECN。UECN。これでよろしいんですよね。はい。はい。ちょっと中村さん、こう説明してもらってよろしいですか？そうですね。これは、それぞれ、まあ、略称で頭文字が入ってるんですけど、まあ、ウルトラス愛媛クーバノルドっていうことで、まあ、今は。すいません。すいません。もう少しで後期、高齢者に入っていく、前期が高齢者に入っていく人がいるので、ゆっくりめでちょっとね、ウルトラス愛媛の E ですね、UE ですね、はい、ウルトラス愛媛、クルバですよね、クルバノルド、ね。はい、クルバノルド。ノルドですね。北側のカーブです、ね。そうなんです。いやいや、はい、もう、ごめんなさい、わざとゆっくり聞いちゃいましたけど、ごちそうです、この人の。この人のごちそうです。クルバがあるところが大好きです。はい、クルバがあるとこはね、クルバの意味皆さん分かって。クルバはね、なかなか、はい、そうです。コーナーがあるから悪いわけじゃないっていうね。
これは確かに一つ一つにあれですね、あのドットが入ってるのも意味がわかりますね。そうですね。ウルトラス愛媛クルバーノルド。ルルド、そういうのなんていうんですか、イタリア語で素晴らしいってなんていうんですか、おじさん。ベーネ、モルトベーネ。エレガンテとか言いますよね。エレガンテですね。エレガンテって。すいすい。あの、なんでこのイタリア語っていうかを使われるんですか？どこかこう。なんでそのグループの皆さんでどこかのウルトラスに憧れてそういうネーミングをしたとかっていうことはあるんですか？もうあの先代のがあのもともとこの UECN って、はい、あのグループの名前というか概念みたいなところから始まってると僕は記憶してて、なるほど。あので、それが、まあ、いくつかあったグループが、まあ、集合体としての名前として使い始めて、なるほど。まあ、今、もう、事実上、これがグループ名っていうふうになってるんですけど、うん、なんでイタリア語とかあんま考えたことなかったですけど。なるほど。はい、はい。はい、まあ、要はそのゴール裏全体が UECN になってるわけですね。そうですね。はいはい、そういうところから始まってると記憶してます。なるほど。だいたいほら、あなたのグループだって出世王みたいに変わってってるじゃないですか。昔はね、バンディエラってかっこよかったけど、今は悪友会93ですからね。めっちゃ悪いですからね、本当に。平均年齢が大体60くらいですからね。そして昔話を笑って話すんですけど、えぐいっていうね。まあいいですかね。で、はい、ごめんなさい。大丈夫です。飯尾さんはいつ頃から応援を始めてらっしゃるんですか、お二人とも。飯尾さんからお聞きしたいんですけど。今のように中心に関わり出したのは、はい。2006年からですね。ほうほうほう。菅沼実が行った年ですね。あ、そうです。なるほど。中村さんは？僕はですね、はい、就職で地元に帰ってきたのが2011年なんですけれど、はいはいはい、せっかく地元に帰ってくるんでということで、まあ、その前はあの北九州に住んでたんですけれど、あの、九州の中のアウェイに行くのがすごい楽しみだったんですよ。なるほど。で、せっかく地元に帰れるから、これでホームに行きやすくというか、まあ、もうこのカーテンの向こうが2キロ先くらいにスタジアムがあるんで、うん、あ、行けるなっていうので、まあ、しっかりこうゲーム行き出したのは2011年ぐらいからですね。なるほど。で、なんでゴール裏に飯尾さんもこう、もうその頃行ってすぐにもう爆心地、いわゆるゴール裏に行くようになられたんですか？そうですね。僕当時東京に住んでまして。あ、そうなんですね。はい。で、あの、2005年に JFL で優勝して、2006年から J2 に上がったんですけど、で、その時、まあ、今もだいぶ少ないんですけど、今よりももっといろいろ活動する人が少なかったので、で、たまたま、あの、埼玉に愛媛出身の人が住んでて、その彼が、あの、J2 にも上がるし、そのもっと関東で盛り上げるグループ作ろうみたいな感じで声かけてくれて、なるほど。最初は、その、関東部隊みたいな感じで始まりましたね。関東支部だったわけですね。そうです、そうです。
まあ、そこから、まあ、いろんな人の意見を聞いたり、教えがあったりして、まあ、やっぱ、関東だけでやってても意味がないっていうか、やっぱホーム行かなきゃダメだなって思って、うん、まあ、どんどん試合数を増やしていったって感じですね。これ全然普通の動きじゃないですか。普通の動きですか。はまってっちゃう普通の動きじゃないですか。そうですね。でも、もともと愛媛出身なんですか？あ、そうです。愛媛の新居浜市っていうところで。新居浜ね。はい。ちなみに、ここには練習場があるんですね、さっき言った。あ、そうです、そうです。そして、内田さんがこんばんはって言うと、こんばんはって。はい、はい。大分さん、高浜焙煎寺を歩きましたが、気持ちよかった。笑っちゃう感じなんですね。これは下灘でいいんですか？はい。その後、下田にも行きましたが、うん、初めて訪れた土地を散策するのはいつも楽しい。アウェイ最高です。中世用って、なんで、なんで。どうも、白瀬さん。久々インできました。こんばんは。どうも、メンバーシップの方です。こんばんは。抹茶間においでんか、どういう意味ですか？これは、松山のこと、抹茶間っておっしゃる世代って言ったら失礼ですけど、まあ、威勢のいいというか、まあ、松山をこう早口というか、抹茶間っていう方が一定数いらっしゃるけど、最近はあまりお会いする機会少なくなりましたね。抹茶間ってどれくらいの人が言うんですか？いや、もう、ですよね、もう、かなり。まあ、イメージが65手前がこれくらいです。まだもうまだもう上に、うん、もっと上に、うん、もっとオーバー70くらいですかね。抹茶間って。抹茶間って言います、抹茶間。抹茶間って言いたくて言う人もいますけどね、好きで使ってるからも。いいですよね、そういう、僕方言大好きなんで、そういうのを残したいですよね。そう言っても東京出身をこうアピールしますからね、この音は。お初の皆さん、はじめまして、チャンネル登録、高評価の方お願いします。ありがとうございます。そして、南海、新居浜。あたり？新居浜です。はい。読みにくいですかね、これ。いや、新居浜は読めます、普通に。はい。近藤さん、61歳ですって言ってますね。パパ活よりは若いですね。どうですか、パパ活。若いでしょ、パパ活。若くないですよ。若いでしょ。中村さんの倍ですね。倍生きてますね。倍ですか。倍です。そこは聞いてないんだよね。倍生きてます。だいたい若い人が出てくると、自分の子供で例えますからね。うちの男。ああ、そうですね。中村さんは長男より、2個下ですね。二個下みたいな。おもてなし日本一の町、愛媛松山。ああ、そうなんですね。自称ですね。そうです。おつってことですね。お疲れ様。あ、二人が頭を下げてしまう感じがしてますね。親分ですね、この方も。表に出ないフィクサーっていう。フィクサーですね。ボブさん？ちょっとこう。ボブさんですね。ボブさん、ちょっと呼びたいですね。悪そうですよね、ボブさん。悪い人でしょ。いやいや、そんなことないです。そんなことない。全然もう。あ、本当ですか。でも、本物のボスですよ。ある意味で。ああ。ここが愛媛県でございます。はい。松山市にあるんですよね。いや。松山市です。松山市と、はい。隣に戸部町っていうのがあるんですけど、はい。そこの境ですね、本当に。多分、関東の人は松山がどこだか四国の中で多分わかんないですよ。ほら。上なのか下なのか右なのか左なのか。伊予さん、中村さん、ほら、僕ら言ったでしょ？そうじゃないのって。だから僕ら
そうなんですよ。わかんねんですよ、これ。コーチは僕わかるんですよ。下の方っていうのは。下半分コーチ。そうですよね。はい、あでも下半分はコーチなんですね。右の上が香川かな。そうです。そうですよね。はい。で、松山、徳島と松山の位置関係がライバルだから。でもこれ山あるんじゃないですか、ここ。ゴリゴリにあります。だからそのこれ、距離感とかね、言われ出すとやっぱり難しいんですけど、直線距離だけだったらもっと地形とかあるだろうみたいなことをよく言われるんでね。徳島が右下で、はい、愛媛が左上かな。まあ、そういうことです、ね。そんな感じですか。はい。ああ、よかった。瀬戸内海側ですよね。あ、瀬戸内海側ね。愛媛は、そうですね。愛媛はね。はい。多分、なんかね、いいとこなんでしょ。いいとこです。あの、何でしたっけ、岩波街道。惜しいです。島並海道。あれ、広島まで行けちゃうんでしょ、だって。そうです。よく自転車乗って横断してる人いますよね。大体、本当に、あれ、失礼なんですけどね、僕ら、サポーターとかサッカーの話よりも、四国の話に興味持ってますからね。いや、持つよね、マジで。そう、松山行ったら、まず、温泉入りたいですね。何でしたっけ？道後温泉。道後温泉。いや、まあ、ちょっとね、ここは遠征って聞きたいんですけど、中村さん。はい。その前に、じゃあ飯尾さん、これ関東から車で帰ると何分かかるんですか？東京インターから松山インターまでだいたい9時間。高速9時間か。じゃあ、アウェーはだいたい車で行くんですか？車で行くことが多かったんですけど、はい、最近、飛行機に甘えることが多くなりましたね。大人になったんですね。はい。あと、彼が、はい、裕福な子なので。違いますよ。ブルジョワです。ブルジョワなんですね。そうです。うん、違う。で最近は大阪ぐらいだったら車でしょ？あ、そうです。全然。大阪 J2 ないの？京都。今はないです。京都。その辺は車ですよね。車です。はい、なんかこう地図が出てると延々とその話しちゃう。どれそのアウェって J2 って広いじゃないですか。はい。当然、来るのも大変だけど、行くのも大変っていうので、うん、どこが一番大変なんですか？ま、リアルに。ちょっとこれ空気読んでますよね。ちゃんと分かってるよね。リアルな大変さで行くと、やっぱり山形ですよね。山形。山形はもう、一回だけ車で行ったことあります。FUG 的には、違う答えを待ってたんだけどね、今ね。うん。伊予さんはもうね、やっぱり分かりますもんね、これ。そうですね。ナックファイブスタジアムですかね。あ、ナックファイブスタジアム。あ、そっちですか。そっちですか。いや僕らの期待した答えとは違かったですけど、それはそれで面白いですね。ナックファイブスタジアムでも、はい、便利じゃないですか。便利ですね。うん。で、ロケーションもいいし。うん。駅降りてね、参道を通って。はい。参道抜けて、大きい神社の横に、なんか、サッカー専用スタジアムがあるって。あれ、でも、すみません、ナックワイブスタジアムって言わないですか、浦和の人たちは。あれは、大宮サッカー場。みんな正式名称間違ってた。あれは、どんなに時代が変わっても、大宮サッカー場なんで。
って僕は思ってるんですけどね。大宮サッカー場のあそこがナックワイブスタジアムだと、ね、やっぱヒューガ小次郎が壁に穴ぶつけたりとか、はい、開けたりとか、はい、シュートがめり込むとか、知らない中村さん。ちょっと私、漫画をちょっと読まない癖がありまして。あ、ブルジョアですもんね、だってね。違う。漫画読まないんですよ。ハシナムのバウリンとピアノでしょ、やっぱり。まあ、ピアノは昔習ってましたけど。まあ、すごいね、本当ピアノ。いやいや、漫画ちょっとすみません。勉強しておきます。ぜひ、飯尾さんね、わかりますよね。わかります。タイガーショットがそのまま壁にめり込むっていうのはですね。はい。そのめり込んだ壁の上でクレイジーコールズはやってたわけです。なるほど。多分そういう意味をこう分かっててくれると、めちゃくちゃこう、初期の浦和レッズを楽しめるんですけど、大丈夫です。今の浦和レッズのサポーターでもそれ分からないですから。なんであそこは大宮サッカー場じゃなくて、マラドーナが世界デビューした場所ですからね。はい。20歳以下のワールドカップですよね。そうですね。スーパープレイ連発っていう。そりゃ狂っちゃいますよね、人生ね、僕とかね。そんな人見たらね。松山市だけど、一度戸部町を通らないといけないスタジアムだね。うん。うん。戸部ってこう書くんですね。戸部はこうです。はい。なるほど。うん、あ、面白いね。坂の上、雲の町、松山って、うん。四国まだ行ったことないので遠征行きたいなってね、一緒に行きたいですね。四国はまだ行ったことがないんで、愛媛行きたいなって、何こう、なんかこう、なでなでの声で出してやるんですか。この悪友会のメンバーが。愛媛のホームゲームで年に一度行われるゆるキャラサッカーは必ず試合が荒れますね。中村くんの母校が坊ちゃん、あ、そうなんだ、舞台。私も、あ、素晴らしいです。そうなんですね。伊予鉄バスさんはすごく好きなカラーです。ああ。アキラさんはバスの運転手さんなんですよ、大型バス。番長、40過ぎて車でアウェイはきつい。でも去年は行ったんじゃないですか、愛媛に、皆さん。ああ。福岡の方ですよね。そうです、番長ね。そうです。松山は一時出張でよくお伺いしました。素敵です、松山。四国いいですよね。坊ちゃん電車乗りましたよ、うん、みんな観光情報の話ですよね。いいね。小太郎くん、2005年天皇杯東京戦でスタジアムにお邪魔させていただきました。すげえな、もう。芝生席気持ちよかったです。大体おかしいですからね、浦和の人はね。日本中いろんなとこかけて。結構行ってますね、みんな。漫画読まないなんてもったいない。でも、愛媛か、舞台の漫画、オレンジや、青足は読んでますよね。あ、そうだよね。青足のね、アシトのふるさとですよね。そうです、そうです。そうです。そこ、なかなか絶妙な設定ですよね。私は週刊チャンピオン読んでました。なるほど。兄さん隣の動物園では3月からジップラインが開通します。愛媛には夢タウンがないから行けない。この人、夢タウンってお勤めなんですよ。松山に着いたら、まず、朝日で鍋焼きうどん食べます。ソウルフードですね。試合3、4人と3度愛媛行きました。試合関連ではないですか。社長好きはね、この余分なこと最後につけちゃうんだよね。それで俺に突っ込まれるんだよね。松木さんどうも。疲れたら愛媛、バイワー牛。あ、そう、あれね、お笑いの中でこれ話が出てきます。夜は天開発さんの夜のお店って二番町だなって言ってますけど皆さんそれぞれに、あ、そう、試合の、じゃあ試合には大体どれくらいのサポーターの方が集まるんですか。いわゆるコアサポーター、いや、本当に少ないですよ。驚くほど少ないです。いや、あのね、
パパ活、驚くほど少ないっていうけど、はい、今140人くらい来てるんですけど。そうですね。数的には多いですね。絶対だからあなたたちのこと注目すごく大きいんだと思いますけど、ね。まあ、一応こう、あの、二番長屋根に対してですっていう、こう、なんか、二人がニヤニヤする話していますけど、ね。なるほど。と思いますよ。だから、愛媛ってポテンシャル高いんじゃないかな。そうですかね。もう最近ちょっと行き詰まってるんで。どんなところに？まあ、その、観客数もそうですし、うん、まあ、その、コロナを考えずに言うと、うん、その、いわゆる声を出して応援する人数っていうのも、ちょっと減ってるなっていう感覚があるので、うん、いろいろあの手この手はやってるんですけどね。一応、長村さん。はい。リクシャーに行きましょうか。リクシャー。オンラインでやろうか。オンラインですか。オンラインね。ほら、行くのできないけど、オンラインで、ズームだったらこう100人くらい集められるからさ。うん。これ今 YouTube のライブだけど、逆にして、どうですか提案として。ただそう、逆にストレートにお客さんどうやってやったら入るかなとか、あの、よくそうすると埼玉サッカーやってる人が多いから入るっていうふうに言う人いるんだけど、パパ活決してそんなことないよね。そうですね。なぜならスタジアムに来てる人ってサッカーやったことない人いっぱいいるんで。だから、僕もそうですね。僕もやったことないですね。あ、そうなの？はい。だから、まさになんねん、それで。その人が、熱狂する、今ちょっと、すいません。お願いします。マネージャーが今来て、僕のドリンクを取りに来てくれる。そこをポイントだと思います。サッカーやったことない人が、サッカー場に来て、盛り上がれるっていうのが、うん。で、そのリーダーがまさにそうであれば、だからこの人数って、ライブに今見てる人の人数ってそうなんだと思うんですよ。だから楽しみ方知らねえんじゃねえかな、まだ。うん。うん。でも、今やっとライブが見れた松山には月1行ってますが、道後温泉にしか行っていないので、スタジアムに行ってみたいって。これ、この、うん、この、根本康雄、こう僕の古い友達なんですけど、彼も秋田出身なんですが、そうですね、彼とは紹介しますんで、はい、彼は例えばクレジコールとかそういうんではないんだけど、サッカーに非常によく見てて、浦和が好きで浦和に越してきてみたいなやつで、今はちょっと仕事の関係で福岡にいるんですけど、ぜひ会って話してください。そうすると、浦和の街の感じとか、例えば遠くか、から僕とかを見てたタイプだから。うん、後で教えます。はい。でもよろしくお願いします。ちなみに彼は山形は辛いけど、秋田はもっと辛いっすよって。そいつは秋性なんで、そう言うと思います。近藤さん、J2 昇格時に全国の愛媛県人がサポーターしたことを株主さんに、アピールしましたよ。そうなんですね。すいません。ちょっと、ハングルが読めないんですけれど、中村さん、予算、お久しぶりです。お久しぶりです。誰いや、なるほど、なるほど。読めちゃうんですね。いや、違います。察しました。わかりました。ゴールダに戻ってからどうですか？ああ。これ、多分場所のことですね。ああ、なるほど。2019年まで、はい。バックスタンドで応援してたんですよ、2年間だけ。うん、なるほど。うん、それは何の理由で？クラブがそっちの方が、ダゾーンの見栄えがいいって言うから。
面白い、面白い。西が丘でやる、なんかの決勝みたいなね。人がいっぱい入ってた方がいいみたいな。うん、そうですね。でも今の子みんなゴールライン行っちゃうんだよね。中村くん、あ、野球やってたんですか？野球やってました。おお、まあ、野球文化だもんね、愛媛ったら。え、でも、偉いですね。なんか、クラブに言われたら、あ、そうなのっていう感じで、バックスタンドに行ってあげたんですね。クラブの顔を立てて。まあ、一応話し合いはしましたけど、はい。もう、ほぼ決定事項を伝えられた感じだったんで。この人なんかだったら、絶対そんな言うこと聞かないですよ。誰ですか？僕はもう言われたらすぐ言っちゃいますよ、本当に。愛媛はサポーターの数少ないけど、ちゃんとはかっこいい。この街で、モテこい、好きなチャンスです。ありがとうございます。愛媛の皆さん、チャット参加お願いします。で、結構してるじゃないね。噂で聞いたんですが、持ち巻きが試合場に持ち上がるって。これ何なんですか、これ。もちまきの文化、文化ございますよね、関東圏にも。あるある、建前とか。あ、そうです、そうです。はい、まさしく、それがいまだに古き良き文化が残っておりまして、はい、まあ、もちまきに県民が異常に食いつくんですね。それ、僕、小さい頃あったんですけど、お金ももちろん巻きますよね。今でももうほとんどやってない。あ、お金巻かないですか？あまり。子供の頃は。なんかティッシュにくるんだ小銭とか、はい。くるんだやってましたけどね。今でもあるんですね。いいですね、それ。なるほど。そうですね。はい、ね、孝太郎君、サッカーをぶら下がもやったことありませんって、そんなのにこの人も大体どこにでも行ったことあるって言いますからね。そして何がすごいのかって、我々が着てる FUG のグッズはほぼも彼は持ってますからね。モテこい、モテこい。愛媛のメインスポンサーさんや、母体的なところはどこですか？伊予銀行。伊予銀行か。伊予銀行とエリエールの大王製紙。おお、うん。あ、それでエリエール。あ、そうです、そうです。あれ、伊予銀行の時もありましたよね。いや、トレーニングウェアは前の時があったんですけれど。ああ、伊予銀行は背中に。背中に伊予銀行を背負って。なるほど。胸には、エリエール。エリエール。ええ。どちらも紙ってことですね。ちなみに根本の方からもすでに、ここで会おうってことなんで、ぜひ一回会ってみてください。はい。で、秋吉さんあたりってことですね。持ち巻きがあたりってことなんですけど。で、なんでゴール裏に戻ったんですか？バックスタンドから。なんでゴール裏に戻ったのか。どうも、こんにちは。こんばんは。こんばんは。お父さん、中途半端な入り方ですいませんね。これ今ね、昼の放送を聞いてた人は絶対これで受けてると思うんですけど、最近僕ら1周年になったんですよ、YouTube 始めて。はい。で、リスナーからこう GoPro プレゼントしてもらったんですよ。これ説明をしたら、これ俺知らないって言うんですよ。放送の中で何回かこうやって言ってるんですけど、で多分今の状態なんですよね、この。って言って。わかるでしょ、さっき。で、こんばんは。こんばんは。お疲れ様でーす。お疲れ様です。お疲れ様です。あ、こんばんは。ご無沙汰してます。
久しぶりです。お久しぶりです。パパ、はい、先週あんだけ盛り上がったんだから声かけてよ、ともちゃんに。いや、字が全然見えなくて、顔もわかんなかったんだよね。いや、ともちゃんだよ、誰って聞けばいいじゃない。こんばんは。それは確かに先週浴衣だったけどさ。そうっすね。ちゃんと今日はエンベレムつけて。でも顔が全然違って見えるよね。メガネかけてないからですかね。だからか。あとね、あれを結構サポーター顔して出てきたね、確かに。先週は風呂上がりのおっちゃんだったもんね。そうっすね。あの、先週出演していただきました、町田テレビサポーターの並木智樹さんです。ともちゃん、どうもありがとう。今日はご自宅から。いや、今日もまだ、ちょっと別の場所からお送りしてます。あ、今日は飲んでるんだね。はい。あの、恒例行事なので。そう。そうですね。先週、こう、新婚ぶりをずっと見せてくれた人いましたね。そうですね。あの、東京ヴェルディの某慎吾さんが。あの、べったべたに新婚だったですもんね。そうですね。まあ、ちょっとまあ、いないから言えるんですけど、ちょっとあの腹立ちましたね。いやいや、あの、面白かったです。一応ね、あの中村さんと伊予さんお二人にお話を聞いて、まあ特に伊予さんが強い、いや、すごい強い、吉田さんって。もう、母ちゃんは本当すごいっすよ。すいませんね、本当に。ね、マジすごいんだって。お母さん。すいません、出れればよかったんですけど、ちょっと別のところなので。いや、あのボスの母、ウルトラの母でシリーズで別枠で撮るからか。そうです。ぜひ。まあ、あの、出たら食われちゃうぐらいの話してたからね。あ、多分そうっすね。お二人、まあ、紹介を受けたことなんですけれど、はい。どんな行きさつでこう出会っていったんですか、はい、町田が2012年に初めて J2 に上がったんですけど、その時開幕でお相手させていただいたのがうちだったんですよ。うん、で、ま、もう少し遡ると、あの、今栃木でプレーしている高杉亮太っていう選手がいるんですけど、その彼が、あの、明治から一回、関東二部だった頃の町田ゼルビアに入って、で、そこから愛媛に来たっていう経緯があって、うん、で、その縁で、確かアジスタかどっかで、その、他の町田サポーターの方がご挨拶いただいて、で、その縁からですね、で、2012年の時ともきは多分まだ、中学生だったね。あ、そうですね。中学校3年生ですね。うん。それで愛媛まで遠征来てましたからね。ああ、愛媛ホームだったんですね。そうです、そうです。え、もう行ってたんだ、ともちゃん。行ってましたね、はい。お母さんと。その時は、兄ですかね。ああ。ウルトラファミリーだね。安尾さん、海江田さん、愛媛大好き、毎年行きたいです。あと、あ、うん、いや、あの、また来てくれたのね、海江田さんね、先週も来てくれて。そうですね。毎年行きたいですって、ね。愛媛は、モテギ？モテギですね。モテギ。モテギリギアじゃないですか。あ、モテギリギアね。日本酒。鮮魚、焼き鳥、温泉、松山の夜、もう松山の夜、ここ強く強調ですね。もう想像するだけで、アウェイ、ニンジニア、実現したら超上がります。一緒に行こうか、白洲さん。ね、素敵ってね、ともきってね。ともき。ありがとうございます。並木さん、どうもこんばんは。
なんだろう、この空気。どうする、すみません。さっき、はばかず、さっきの空気だよ、さっきの。俺そうよ、そう。誰だろうっていう。こんばんは、ね。ナミさん、こんばんは。すごいね、やっぱ一週間前に言って、はい、伊予銀行の頭取によろしくねって。ナミさん、こんばんは。浴衣の次はクラブウェアって。あ、見てみます。そうですね、ありがとうございます。はい、そして、白洲さんから、愛媛町田裏にスパチャ入ってあります。ありがとうございます。ナイスパッ。町田ゼルビアにはテセが行ったので見に行きますよって。ああ川崎から行って、ね、うん。ナイスパッ、ね。ナイスパッ。ナイスパッ。ナイスパッ。ナイスピカ、ナイスパッゼルビアオーレって入ってますね。行きましょう、吉田さんって。愛媛ね、盛り上がっておりますね。アビスパーって出てますね。この下だけ違いますね。ナイスパーで。ナイスパー、アビスパーって言ったらこれ。ちなみに、そうだ。伊予さん、中村さん。はい。はい。ボスのですね。まず、今7回目なんですけど、第1、第2のですね、山本圭吾と豊川亮太は、メンバーシップのスタンプにもなっております。はい、なので、ちょっとメンバーが増えないとスタンプ作っていけないんですけど、まあ、ともちゃんもそうだし、お二人も、作っていきたいと思います。多分、スタンプが作れないのは慎吾だけだと思います。神さん出したからでしょ。そうですね。でも、そんなことないんですよ。イワシちゃんはね、ちゃんとスパチャぶち込んでくれたりとかですね、優しいんで。まあ、どこでもね、妻がよくできてると思うんですけど、お二人は、伴侶は独身です。あ、もう、じゃあもう、イケイケじゃないですか、二人と。僕もそうですね。もう、イケイケのイケじゃないですか、もう。で、そういえばね、並木さんもそう、で、当然、飯尾さんもそうなんですけれど、豊川亮太さんからお話は聞いてきました。はい、うん、デフサポーター J2 の無心と言われる。うん、飯尾さん、まず飯尾さんなんですけれど、こう話をしたら、うん、いや、全然レジェンドですよ。それは嘘ですよ。いや、普通に、いや、本人が、飯尾さんなんかそういうふうにとチャットって恐縮するんしてたけどって言ったら、いやいや、レジェンドですよって。うん、そして、中村さんのことは、はい。吉田さん、マジで、中村っていう子は、すごいですよって。ああポテンシャルが半端ないですよって。ありがとうございます。はばかちさ、今日のオープニング見たでしょ？はい。写真をね、お借りしたんだけど、うんうん、ちょっとね、二人とも絵がいいですよね。うん。まあ、ここはまあ、あれですよ。ともちゃんもいるから言うんだけど、うん、結構ね、アジテーとするスタイルがかっこいいから、うんうん、まあでもそうじゃないと親分になれないからね。まあ今あんたセンターにいるから言えるんだよそれ。いやでも親分はやっぱりそういう絵にならないやつは親分になれないよ。そうですね、今これあれですね、ストリームヤードでこっちの画面じゃなくて YouTube の画面の方に今スタンプ出てますね。はい、そうなんですね。絵に、逆にこう、今こう集まってるからあれなんですけれど、例えば第1回、これのボスノアの言い出しっぺ、山本敬吾、皆さんから見る山本敬吾表っていうのはどうなんですか？トモキが大ファンなんですよね。そうですね。ともちゃん、ともちゃん、喋るとこだよ。そうですね。やっぱりまあ、僕の尊敬してやまない、もう偉大な人ですね。もう神ですね。神やね。神。ゴッド山本。そうですね。まあ、敬吾さんの神がマラドーナなら、僕の神は敬吾さんです。すごい
中村さんいるの、そういう。僕ですか。好きな、なんだろう。やっぱり、これね、多分パパ活がいつも聞きたいことなんですけど、皆さんにとっての、まあ、あれです。今度は、チームじゃなくて、サポーター、ライバル、宿敵、アンド、話もしたくねえよってやつと。僕は、そうですね。まあ、誰々を目指すっていうところで行くと、まあ、当然、今一緒にやらせてもらってる、まあ、先輩の、いいよであったりですとか、うん、まあ、これまでに同じ UECN でコールリーダーをされてきた方々とか、うんうん、まあ、もう今は例えば第一線は退かれているけれども、気にかけてくださる方とか、うん、そういった方々にこう一歩でも早く近づきたいなっていうのはこれ毎年考えるんですけれど、うんうん、遠いですね、道のりが。うんうん、ここなんとか詰めていかないとって毎年いつも思うんですけれど、まだまだですね。その、例えば中村さんから見る、その飯尾さんっていうのはどういう感じなんですか？飯尾さんは、まあ僕から言うとちょっと大変失礼ではあるんですけど、まあ割とというか、割とって言ったら失礼ですね。物事冷静に見られる方なんで、うん、結構僕が浮き足立ってるとか、僕がイラついてるとか、結構そういう感情を結構表しやすいタイプなんですけれども、うん、まあ、それをですね、まあ、手綱をしっかり引いてくださってるというかですね、まあ、いろいろと、もう、いろんなところでご一緒する機会あるんですけれど、まあ、そうですね、もう、まあ、それはもう一回り、年長者の方っていうのもあるのかもしれないんですけど、まあ、ものの見方の冷静さっていうのが、僕は学びたいなというか、うん、そういうところですね。やっぱね、ほら、愛媛のラスボス感は間違いじゃなかったのか。大輔さん、好青年、ね。ありがとうございます。大ちゃん頑張れってね、お刺身のさんから。パパカスやっぱ喋りうまいね、この子ってこの大輔さんね。そう、でもね、みんなそうなのよ。やっぱり絵になって喋れないとトップにはなれない。最近そう思いますね。皆さんにお会いして。飯尾さん。はい。予算はこう言うとね、恐縮する、されるんだけど、まあ、いろんな意味でね、まあ、アウェイのツアーっていうのは、まあ、アウェイからホームである、うん、愛媛に戻ってゲームを参戦するっていう生活をされて、で、今は、戻られて、サポーターとしてね、まあ、あるべきサポーターかな。自分の街にある。自分の近くにあるサポーター、クラブを応援してると思うんですけど、その、はい、愛媛には本当のレジェンドが いたんですよっていうふうに、お話ちょろっとこう聞きましたけど、それはどういうお話なんですか？どういうことなんですか？ああ、まあ、先ほどの話で言うと、僕が多分一番影響を受けた人なんですけど、もう、愛媛、愛媛 FC が四国リーグの時から、今の応援の形を作り上げてくれた伊藤雄一さんっていう方がいらっしゃって、まあ、愛媛。どういう字書くんですか？ん？どういう字書くんですか？伊藤。まあ、伊藤は、伊予の伊に富士ですね。富士です。伊藤雄一さん。は、なんて言えばいいんだろう。示す辺に谷です。ああ、はいはい。に関数字の1ですね。はい。はい。私の腰じゃん。本当に僕がサポート始めた時から、まあもちろんその当時からボスで、で、ちょうど、その2006年に僕がかじり始めた頃に、伊藤さんが、長期出張で東京に来ることになって、そこでいろいろお話しさせていただく機会が増えて、お前関東だけ行ってたんじゃダメなんだよって。うん。ホームにいないと意味がないんだよって言われて。なるほど。で、
その当時僕、東京から松山まで車で行くなんて、気が触れてるんじゃないかと思ってたんですけど、あの、お前その考える前に動けって言われて、うん、でも、乗せられて、うん、で、やってみたら案外できるんですよね。うん、うん、で、まあ、そうこうやってるうちに、まあ、僕が若い子に声かけて、東京から松山ぐらい大丈夫だからって言って連れていくようになったんですけど。あるあるですね。そうですね。で、まあ、ただ、その、まあ、伊藤雄一さんが、あの、まあ、ずっと病気を患ってて、うん、あの、去年、あの、お亡くなりになったんですけども、あらら、あの、ちょっとすげえなって思ったのが、ちょうどその、J リーグが止まってる間に亡くなったんですよ。うん、で、あの、再開した、その伊藤雄一が亡くなった後、初めてやった愛媛の試合が、うん、あの、四国ダービーだったんですけど、ホームの。うん、見たじゃん、パパ活、俺たち。はい。0-3 からひっくり返して、4-3になったんですけど、あの試合で、愛媛の、その、伊藤さんと付き合いの長かった古いスタッフたちが動いてくれて、その、伊藤さんの写真をスタジアムに飾っててくれたんですよ。無観客の試合だったんですけど、伊藤さんだけいたんですよ、スタジアムに。それであの試合ですから、やっぱり、伊藤さんずりーなって思って。うん。え、まあ、あと、その、ご縁で言うと、ホームの最終戦が、あの、福岡との試合で、うん、福岡はその試合に勝てば、J1 昇格が決まるかもしれない。まあ、長崎との結果次第っていうところだったんですけど、結果的に福岡昇格したんですけど、その時に、あの、愛媛のリーダー、伊藤雄一氏のご冥福を祈りますっていうふうに、ん、ウルトラソーブリの方が幕を出してくださって、うん、素晴らしいね。あの、自分たちが勝つか負けるかで、J1 に行けるかどうかっていう状況で、その幕を出してくださったのが、すごく嬉しくて、まあ、僕は山本恵子さんと、お会いしたことなくて面識がないんですけど、うん、あの、ちょっと試合終わったら、ご挨拶行こうって中村とも言ってたんですが、うん、まあ、その、まあ、向こうは昇格決まったし、うん、うちは最終戦なんでセレモニーとかがあって、うん、まあ、ちょっと結局、お会いすることはできなかったんで、まあ、ちょっとどっかでお礼を言いたいなと思いますし、で、これも、その、山本恵子さんから始まって、っていうのを聞いて、まあ、俺もご縁かなと思ってます。いい話ですね。なので、この伊藤雄一がいる限り、やっぱり、僕、ボスって言われるのはどうしても気恥ずかしいというか、うん、伊藤雄一にはかなわねえって思ってます。なんで、その伊藤雄一さんの写真くれないんですか？そうですね。その辺が僕のセンスのなさですね。ちょっとくださいよ。あの、ボスのあの、オープニングにぶち込んでいきたいんで。そうですね。わかりました。ね、ちょっと集めておきます。お願いします。伊藤さんがいてあのゲームだったんですね。そうです。うん、俺ちょっと喋れねえもん、涙出ちゃって。いい話すぎるね。パカツ話してよ、うん。俺は弱いんですよね、こういうのはね。うん、いや、本当にいい話です。あの、っていうかさ、もう、まあ、俺自身は、やっぱり、物書く方の世界にいますけど、こういうことっていうのは、やっぱ伝えられるべきだと俺は思うんだよね。うん、で、その、なぜかったら、まあ、言葉としていいか悪いか分かんないけど、まあ、皆さんは素敵なんですよ。ずっと現場にいて、
いられるか。僕は、言葉で言ったら、サポーター上がりなんです。何年経ってもサポーター上がりなんですよ。で、肩書きがそこにつくんですけど、僕はその肩書き嫌だとは思わないですけどね。でも、そのサポーターっていうのは、やっぱりこう、サポーターが前に出ちゃいけないよみたいに言うんだけど、そうじゃなくて、選手は変わろうが、クラブは揺れ動こうが、サポーターは変わんないんですよ。僕の思いはね。でそこは多分裏にもたくさん亡くなっていった、まあ先輩っていう人生の先輩はね、たくさんやっぱいて、あるいは自分たちよりも年若くして亡くなっていった人たちっていうのもいるんだけど、好きな人が。そういう思いを選手たちは背負って戦えるかってなかなか戦えない。なぜなら日本はそういうサッカーの現場でそういう教育してないから。つまり世界との差はいろいろ言うけどそこなんだよね。僕はその山本圭吾にすごくこのみんな教授を感じたりするっていうのはそういうところだと思うんですよ。彼のサポーターのセンスとか人間性っていう部分にみんながやっぱ惹かれるわけじゃないですか。非常にその、あれですよ、腹からの言葉なんで、響くことだと思うんですけど、やっぱりね、センスがいいんですよ。センスが。だって、その、何よりも、伊予さんが、その尊敬してやまないこの伊藤雄一さんの存在を誰よりも分かってるからそういうことが言えたわけでしょ。で、伊藤さんが亡くなる、大変申し訳ない。僕は伊藤さんのことは存じてなかったんで、あれなんですけど、伊藤さんがこう亡くなられたっていうことを、知ってるからこういうことできたんじゃないですか。まあね、今日タイミングだから、忘れないようにですけど、その昔ね、清水屋スプラルスの、まあ、サポーターであって、その後に、僕らの同じような仕事をした、大場くんっていうのがいたんだけど、大場くんがやっぱ亡くなるんですよね。うん。で、一緒に旅をしたり、まあ、皆さんと同じですよ。皆さんと同じような感じだったんですけど、僕はライターだったんで、やっぱ、彼が、大場健二が亡くなったことを原稿に残したことがあるんですけど、やっぱジャーナリストとかサッカーライターなんて言ってる人がいるんだったら、俺はそういうことを書いて始めるサッカーライターだと思ってるんだね。うん。システム論を語ったりとか、今日の試合良かった悪かったかなんていうのは、全くサポーターの中には心に響かないんです、そんなのは。だから僕らはその裏の話を知らないからパパ活と、ね、徳島と愛媛の試合を見てて、すげえなと思ってみたけど、あれは違う力が働いたって今聞いて納得ができて、これは伊藤さんの力と皆さんの力だよ、絶対。うん。なんでそれがね、表に出ないのかに対して腹立たしいね、本当に。でもよかったね、ボスノアを始めたから、こういうことが知れて、うん、かなり今、魂が震えてるね、僕はね。うん、多分ね、今日ここに今154人いらっしゃってるけど、みんな本当にいい話だなって多分心から思ってると思いますよ。うん、本当に。ちなみに地元紙が追悼の記事を出してくれたんですよ。はい、なるほどね。それで、なんか僕もこの間初めて聞いたんですけど、うん、追悼本が、伊藤雄一の追悼本がを出していただいてる、うんうんうん、聞いてます。なるほど。あ、いいですね。教えてください、それ出たら。はい。出るっていうの分かったら。あるいは、書いた人が分かったら教えてください。ぜひね、FUG の中で紹介したいなと思います。そうですね。その話はちょっとね、本も含めて紹介させていただきたいですね。ね、これ、パパ活がね、と僕で名前、うん、まあ、パパ活どういうのがいいったら、こう、アンダーグラウンドの話したい。これ僕らは本当はアンダーグラウンドの話じゃないですか。うん。うん、いい話が聞けてよかったですね。はい。男気の話ですねって。そうですね。本当にそうですね。俺今ここで、あれですけどね、ここちょっと落としとかなきゃいけないけど、ここでスパチャがパンパンパンって入るかなと思って。
これ多分 F がいます。伊藤さんへの公伝でって入ると思うんですよ。そうじゃないと俺ら、あの、松山行けないんでね。そう、ね。いい話すぎます。そうね。これが日本におけるサポーターとクラブの関係です。うん、面識はありませんが、改めてご冥福をお祈りします。ありがとうございます。伊藤さんは愛媛 FC の J リーグ昇格の時に20万人を超える署名を集めた人です。うん、おお、うん。素直にこの回を見られてよかったと思いました。面識はございませんかね。うん、あの、皆さんに、ね、いいことをこれから僕は、僕はいいことを、あの、すいません、あの、言うんですけど、皆さん、矢印のマークありますね、そこ。ね、YouTube のね、画面の中に矢印があると思うんですけど、バットマークの横ですね。そこの矢印を押してもらうと、共有っていうのができますんで、このライブを共有してもらえればですね、いいなと思いますね。どっかが音が出ちゃうんですよ、はい。そうするとですね、近藤さんの方から、放電をいただきました。はい、ありがとうございます。サポーターはやっぱセンスないといけないと思うんですよ。締めっぽいだけとかじゃなくて、やっぱり一つ僕はそこに笑いとか笑顔とかね、パパ活ね、ないといけないなと思うんで、ご講電の入っております。そして。はい。スパッチャー、ありがとうございます。ナイスパー、皆さん。はい、もう、あの、やっぱり伊藤さんの力でかいってことですね。確かに。あの、たくさんのお話が、うん、あの、ご冥福をお祈りいたします。地元愛媛新聞ウェブサイト追悼記事を今見ております。あ、そうなんですね。今、F の方が多分調べてくれると思います。うん、すみません。ありがとうございます。非常に歴史あり人生に言葉ありですね。地元紙のリンクです。松木さんからどうもありがとうございます。俺が書いたらって皆さん。あの、僕は、ナイスパー、ナイスパー、ナイスパー。ね、これありがとうございます。スパチャイタで。小寺さん、いいお話が聞けてよかったです。泣けますね。いや、ほんと泣けんね。あの、なんだろう、こう、サポーターにとって、自分の愛するチームの行く末を見れずまま、みんな亡くなっていくわけですよ。どんな人でも。それって、自分たちは当然まだ経験はしないんだけど、すごい後ろ髪引かれるよね、やっぱり。うん、できることならシーズンが終わってから、あの、亡くなりたいもんだよね。そうするとみんな12月にばっかり倒れちゃったりとかね。天皇杯終わったら死んじゃったりとか、ね。ナイスパッ。あ、トシさんもどうもありがとうございます。ありがとうございます。ナイスパッ。ナイスパッ。ナイスパッ。いやー、そういうことがあるんですね。あの、でもね、伊予さん。はい。やっぱり、その、語り部が必要なんで、あの、昔は良かったとかなんとかじゃなくて、その、まあよく、去年のネットフリックスで見たんですけど、まあイタリアの話のね、架空の話ですけど、ウルトラスっていう、あの、ドラマ見ましたけれど、映画見ましたけど、まあ、そこの中で散々こう、今の現役のサポーターが、要は先輩たちに対してのリスペクトを忘れるな、みたいなことを言うんですね。それって結構、実はギャング映画とか、日本で言えばヤクザものだったりとか、あとは、あの、プリズンもの、監獄ものとかでも必ずそういう階級世界の話でそういうことっていうのは出てくるんだけど、サポーターに階級があるじゃなくて、特に愛媛 FC の場合は、この人が一つの道を作って、あの、体を張って捧げたっていう、うん、ことを皆さんが分かってんじゃないですかねって、さっき言いしましたっていうか、今日は、敬語マラドーナ来てるんですけど、あ、ちょっと、ちょっと、パパ活、あの、下で目ギラギラさせてる人がいる。じゃあちょっと、一応山本、いや、ちょっとね、山本敬吾氏もしよかったら、
顔を出してこの話を聞かせてもらえたらいいなと思います。ちょっと多分みんな聞きたいんだと思うんで、ちょっと今僕が、敬語氏に、あれしますね。あれします。はい、あれしてください。ID 送ります。パパカツさん喋ってください。はい、その間、愛媛は、その話もいい話だったんですけど、はい。天皇杯で、昔々、1997年、ユースが、なんと、一種に勝ったっていう、はい。その話は、もちろん、お二人ご存知ですよね。中村はどうかな。それが初めてらしいですよね、公式戦で2種が1種に勝ったっていうのは。そしてあの大会から多分 2種が出れるようになったんですよ。なるほど。それで、はい、確か、2種対2種っていう試合があって、あ、2種2種もあったんですね。はい、はい、でそこで鹿児島実業だったか、割と選手権に名前の通ってる名門校が勝ったことが、はいはい、ニュースになっていて、ちょっと悔しかったんですけど、はいはい、うちのユースは、今のカターレ富山の、北陸電力。アローズの。アローズ。アローズの頃ね。はい、はい、はい。に勝ちました。素晴らしい。はい。その時、名古屋にいた、名古屋に、その後名古屋に行った吉村啓司っていう選手とか、はい。あと、今年からうちの GM をやる青野大輔っていう選手が、はい。ユースの2期生だったんですけど、彼らは。はい、はい。第1回黄金世代ですかね。なるほど。はい。そう考えると、歴史がありますよね。長いわけではないけれども、そういう深い歴史がありますね。そうですね。はい。で、割とその次、アローズに勝ったその次が、はい、東京ガスだったんですよ、相手が。はいはい。で、そことも延長まで行ったんですよ。負けたんですけど。最強世代ですね。愛媛 FC。そうなんですよ。だからその、東京ガスにすげえ競ったっていう時の方が割と話題になったように記憶してますね。なるほど。そうだったんですね。そして2006年は、飯尾さんが応援始めた2006年は、菅沼実や高萩洋次郎。はい。あと森脇亮太とか。森脇亮太。すごいメンバーが、割とレンタルで集まるチームですよね、愛媛っていうと。そうですね。はい、はい。外国人選手ぐらいに思ってます。そして2007年には、浦和から千島徹が、はい。いや、千島は2006年の夏だと思います。2006年ですか。レンタルで。あ、そっか。いや、ですね。千島は完全で行ったんですか？半年契約だったらしいんですよ、浦和と。で、夏に完全できて、はいはい。で、なるほど。その年の8月に、ヴェルディと国立で試合があったんですよ。はい。はい。で、その J リーグ初めて上がった年で、国立で試合ができて、はい、真夏のナイターでってことで、割とその、まあ、僕らみたいな応援のスタイルじゃなくて、その割と、その、大人の県人会とか、そういう系の大人の人たちが、はい、東京にいる愛媛県民全員集めろみたいな大号令で、すごい1500人とか、ほうほうほう、見たんですけど、その中に、浦和のサポーターがゴロゴロいたんですよ。あー、なるほど。雄三もいたでしょ、だって。あ、南雄三、はい、そうです。ねえ。
ちょっとマスコットの話は、ちょっと話をね。ちょっと町田のマスコットも愛媛のマスコットもマスコット選挙が弱いってことですね。なるほど。オーレ君は53位だったんですね。ありがとうございます。あ、なるほど。あ、いい話ありがとうございます。パッチョ入っております。あ、ヒムさん、愛媛ユース、いいサッカーしてましたよ。苦戦しました、東京が。ああ。ナイスパー、ナイスパー。覚えてるんですね、ヒムさんは。さすが。トトロさんから謝ってます。町田19位でした、すいませんってことでね。かなり上位ですね。一応、ズレビーは20位を目標にやってたので、目標は達成しました。今年なら J1 だね。そうですね。今年なら J1 だね。今年なら J1 でした。で、あ、小島。結構、浦和からの選手が多いんですよね。結構行きますね。話の腰折っちゃいました。どうぞ、お戻しします。センターの勝野さんにお戻しします。はい、いやいやいや。で、千島君も行きましたし、そして今、3バックでやった時も、はい、4バックでやった時も、真ん中にいるのが、浦和から行った茂木力也。はい、ごめんなさい、ごめんなさい、パパがちょっと飛ばしすぎです。かなり飛ばしすぎです、それは。その間が、分かんないですよ。すみません、翌年から三上拓也が入ってくるんですけど。あ、そうですね、三上拓也もそうですね。かなり今飛ばしました。はい、三上、中心選手でしたからね。はいはい、そうですね。はい、あと、他に誰がいました、多分今日見てますからね、三上。あと誰が言ってますか、今日見てますからね。大山俊介。ああ、そうですね。大山圭介の兄貴ですね。はいはい、そうですね。一緒に来たのが、近藤哲司っていう。はいはいはい。東高校。だって思いっきり浦和からいるじゃないですか。そうですね。いますね。あと、新井翔太。新井翔太、はい。うん、あと、カニ。横山カニ。横山カニね。うん。うんとか結構いますね、裏から。ダメでしょ、いきなり茂木力也飛んじゃそう。早く力也まで行きたくなった。だってこれだけ先輩のさ、伊藤さんの話してさ、先輩偉いよねって言ってのいきなり先輩抜かして茂木力也行ったら茂木力也が失礼になってます。坂野も裏はニュースですね。斎藤学ぶ行ったんですよ。そうです。斎藤学ぶブレイクしたんだよね、そういえば。あ、そうです、そうです。うん、あいつも。ああ、そうだ、そうだ。ねえ。あ、そうなの、愛媛県の物産会で千島のサイン会して裏分かる人が溢れてました。新橋にあるんですよ。ああ、うん。なるほど。あ、そして忘れちゃいけない。坂野も、あと、小池栄子もね、はい。そうですね。栄子も結構いましたもんね。栄子2年ですね。2年ね。みんな言うのが、愛媛はめちゃくちゃいい。あ、食べ物はうまい、うん。練習所の前が海。うん、後ろは山。うん、ずっと痛くなるって。中村さん。はい。理由、わかんないでしょ。理由ですか。どうして浦和の人が、愛媛に行くと、すげえご機嫌で。やっぱり、海ですかね。そしてね、ともきくんもいるからいいんですけど、僕らの町には山もないんですよ。知ってるじゃないですか。大宮サッカー場来たら何にもないでしょう。家しかないでしょ。どこ行っても同じです。家しかない。まあね、伊予さんはね、東京お住まいだったから分かると思うんですけど、ずっとその光景しかない。それがね、うん、もう練習行くたびに毎日家、はい、ねえ、パパ活、めちゃくちゃテンション上がるよね、海見えたら。本当に。で、温泉もね、近いし。あなたはまた温泉ばっかだね、言うのは、ね。最高だよ。あ、でも本当に愛媛はいいとこですね。愛媛はいいとこです。僕も何度もアウェーで行ってるんですけど、本当に
まあ、愛媛のサポーター、それこそ飯尾さんだったり中村さんにもよくしていただいてますし、うん、どっちが強いの？ご飯も美味しいですし。どっちが強いの？どっちが強いの？勝敗は。勝敗は。勝敗は。でも、五分五分ぐらいじゃないですか。五分五分ぐらいですね。うん、ああ、だから仲いいんですよね。まあ、強いて言うなら、中村さんがリードの時は町田が勝ちやすいってイメージはあります。うん、ああ。なるほど。中村さん以外の時は負けますね、うち。じゃあ、ゼルビアは徳島とはどうなの？仲いいの？徳島とはほとんど関わりないですね。関わりない。関わりないです。でも基本、ゼルビアと愛媛が仲いいんだから、基本は徳島あんまり好きじゃないでしょ？まあ、興味がないっていう。無類ですかね。興味がない。はい。そこはやっぱりたまに友情応援行ったりとかしないの？友情応援ですか。伊予さん、伊予さん、業務連絡なんですけど、パパ活がちょっとギアが入りました、はい、今。いいですね。毎週聞く好きなチームと嫌いなチーム。あの意外とそういうのは明確にした方がいいんですよ。そして、まあ、煽りに入るってね、やっぱり。これもうまさに、刑務所の中にいるときのどこのグループかっていう話と同じですからね。味方の味方は味方です。味方の敵は敵です。まあ、友情応援っていうよりかは、なんか近くでたまたま、カウントアウェイとかでたまたま僕らの町田が試合が別の市とかだったときは、なんか、茶化しに行ったりとかしますけどね。結構意外とそういうのってあるんですよ、サッカーの世界では。そうですね。はい。ぜひぜひ、徳島やっつけてください。そうですね。ちょっと、はい、頑張ります。今年は J1 なんで、浦和さんお願いします。あ、そうですね。ちょっと勝てそうもないそっか。徳島上がっちゃったんですね。これ聞きたいんですけど、はい、J2 といえば松本山雅でしょ。そうですね。ここはどうなんですか、愛媛は。愛媛は、勝ったことないんで、あるいんで。あるいん。あれ？あ、今日来てないんだ、シンゴは。シンゴさん来てないっすね。うん、おい。すいません、ここでちょっと。はい。お、なんと。おい。すみません、ここでちょっと、はい、おなんと、ちょっと、聞き取る、音声カットしてもらえたら、ここでちょっと、はい、おなんと、どうも、はい、YouTube の方の音声をカットしてもらえたら、初めましての人ばっかりですね。なんと、どうも、はじめまして。はじめましての人ばっかりですね。はい、そうです。どこの音かな、これ。はじめましての人ばっかりですね。福岡もし、音が、YouTube の音だけを切って、ちょこっと。もし、音が、YouTube の音だけを切って、ちょこっと。なんか接続はあんま良くないです。YouTube の多分ストリームヤードで今見れてるから、YouTube の音を切れば、はい。YouTube の多分ストリームヤードで今見れてるから、はい。YouTube の音を切れば、はい。あ、なるほど。はい、大丈夫です。OK です。ちょっと待ってくださいね。音が。聞こえます？聞こえてます、教授。ああ、聞こえます。OK です。すいません。ここで、アビスパ福岡のウルトラオブリもうドンでございます。山本圭吾さん。どうも。登場でございます。こんばんは。こんばんは。
どうも。ここで今見ていらっしゃるリスナーの方、一つお願いがございます。皆様、ぜひですね、ツイッターの方で山本慶吾が出てるということです。やめてください、ちょっと。はい、ぜひ、もう結構飲んでるんで、今日も。大丈夫ですよ。存在だけで大丈夫だから。あなたは。いや、すごいね。今日ちょっと聞きたいんですけど、その伊藤雄一さん、はい、僕らはね、はい、僕もちょっと、パパ活も大変失礼だったんですけど、うんうん、その存在を存じなくて、で、去年の、まあ、コロナの中断の時に伊藤さんがお亡くなりになったと。はい。そして、まあ、アビスパ福岡からすると非常に大切な試合が愛媛であったという時に、昇格がかかる試合。で、まあ、実際勝利して J1 復帰決めたんですけれど、はい、その試合の時に伊藤さんに対してのメッセージを、まあ、オブリの人たちが掲げたということで、はいはい、まあ、飯尾さん、中村さんも非常に感銘を受けたらしく、あ、そうですか。挨拶に行きたかったらしいんだけど、まあ、オブリは昇格を決めた後だったし、愛媛はあのホーム最終戦だったので、ちょっとそのご挨拶ができなかったということで、ぜひこの場をまあもしお借りしてということであれば、ちょっと飯尾さんどうぞ。はい。はじめまして、愛媛 FC サポーターの飯尾と申します。はい、その説は伊藤に温かいメッセージいただきまして、本当にありがとうございました。いい、本当に感動しました。ああ、いい、はい。そのお礼だけどうしても言いたかったので、ありがとうございます。すいません、わざわざありがとうございます。まあ、本当、僕も多分1、2回ぐらいしかお会いしたことなくて、で、多分昔うちの店に1回来られたことがあって、で、まあ、それぐらいの存在しか僕らも知らなかったんですけど、あ、まあ、てか絡みはなかったんですけど、まあ、去年、まあ、ニュースでお亡くなりになったっていうのを知って、まあ、それで、まあ、ずっとそれがずっと心の中に残ってて、で、まあ、最終戦、まあ、愛媛、自分らも行くことになって、まあ、昇格するかしないかって、とこでちょっといろいろあったんですけども、もうこのタイミングしかないなと思って、うちの若いサポーターに、まあ、若いサポーター全然絡みがないから、そういうことがあったってことも知らないやつばっかりだったんですけども、まあ一応、こういうことがあったって話をして、で、まあネットニュースも残ってたんで、その、ページも若いやつらに見せて、で、わかりましたっていうことで、で、出しましょうっていうことで、まあ、ちょっと場違いかもしれなかったんですけども、まあ、出させてもらいました。はい。うん、はい。伊藤さん、場違いじゃないんだよね。場違いじゃないです。でも、アビスパのフロントからも問い合わせが来て、まあ、いきなりそういう幕出したから、うん、これどういう意味みたいな感じで、うん、アビスパのフロントからも最初問い合わせが来て、いや、実は向こうのリーダーにちょっと哀悼の意をっていう話をして、うん、ああ、わかりましたってことで、向こう、アビスパのフロントも納得 してくれたんで、まあ、それが何らかの形できちんと伝わってよかったなと思ってですね。はい、慶吾さんね、僕、まあ、さっきちょこっと話をさせてもらったんですけど、はい、本来であればね、こんなことは日本中のサポーターが、うん、やっぱり、まあ、彼に対してのこう哀悼の意を表現するべきだと思うんだよね。うん、で、まあ僕はそこで山本慶吾はすごいなっていうのは、それを自然にできるっていうのは本当素晴らしいし、あなたから続いて今回で7回目なんですけど、ちょっとこう、テーマとして僕はボスノアはこういうふうに書こうと思ったんですよね。まあボスは戦争しないっていうね。
戦争は、ボスノーワーにしようと思ってるんですね。で別にいいんですよ。いろんなライバル、公敵、宿敵があるのは構わないけれど、で、いいんですよ。バトルがあることもあるでしょう。で、どこかのチームの、スーパーサポーターは、それこそ漫画の世界のようにね、絶対勝てない人数で、本当に大きいサポーターに飛び込んでって、ボコボコにされると。それも一回じゃない。なんでも、それでも立ち上がって向かっていくっていうのはなんか僕らの精神だなと思うんですよ。サポーターも勝ち続けられる、勝ち続けてるサポーターなんてどこにもないんですよね。だからサポーターっていうのはそこの部分に関しては絶対こう繋がれるんだよなって俺は思うんですよね。うん、僕はね、僕はそういうふうに思ってるんですよ。で、多分その僕はね、伊予さんね、はい、やっぱ山本圭吾っていうのは、その、中央防犯をね、ブルックスをやっぱり福岡にっていう、そういう思いで、こう、動いた男だから、やっぱ伊藤さんの気持ちがすごいわかるんじゃないかな。一度、二度、しか会ったことないって言っても、通ずるところは多分、あるんじゃないかな。そうですね。僕もその、本当、全然絡んだことなかったんですけど、まあ、周りの人の声聞いたりとか、そういう、ニュース読んだりとか、まあそういった中で、やっぱ背負ってるものが違うなって僕自身が感じたんで、で、多分志半ばで、まあそういう、まあ病と戦いながら、多分、自分の思い多分、成し遂げてなかったと僕も感じてたんで、まあ、同じウルトラとして、やっぱ、なんか、気持ち伝えたかったのが一番でしたね、それは。うん、なんか、その、そういうものとしてね、僕も伊藤さんはお話をしたことは多分ないし、面と向かって当然話したことが多分ないと思うんです。だけどそういう素晴らしい人がいたっていうのは忘れちゃいけないし誰か残したいよね。まあ僕はね本当だから山本圭吾にはすごい感謝してるよ。毎週ねパパカツとこの日がもう金曜日がもう今すごい楽しみ、ね。僕はだってコロナの前は金曜日はただ飲んだくれてる日だったから。それが金曜日はみんなに会うし、何かこう集中して僕が忘れたこうサポーターの話をこうすごく思い出させてくれる。圭吾、いいやつだな、お前な。いや、やっぱ豊川亮太っすよ。いや、もう豊川亮太しか繋がってなかったんで。もううんまあ、そこからね、やっぱそこからどうと繋がっていってるんですごいなと思ってですね。でも本当にいいアイデアをいただいて、我々楽しませていただいて、ありがとうございます。ともちゃん、ちょっと固まりすぎなんだけど。はい、そうですね、ちょっともう緊張しちゃって。はい、さっき聞いた？聞いてなかったそこ。圭吾くん。はい。ちょっと言ってごらん、ともちゃん。もう圭吾さんにとってちょっと恥ずかしいですね。町田のサポーターですよね。町田のサポーター、はい、圭吾さんにとって僕が代わりに言ってあげる。圭吾さんにとってマラドーナが神であれば僕にとって神は圭吾さんですって言ってました。何がですか。やめてくださいちょっと。先週すごかったんよ、だって、彼。びっくりしたんだけど、高校だっけ、ともちゃん。そうですね、はい。高校時代の時は、はい、アビスパのちゃんととかずっと聞いてたらしいよ。うん、そうそう。おかしいね、この子ね。あと、恵子さん。はい。
まあ、一応こうボスノアの、はい、もう最高顧問の一人なんですけど、はい、最高顧問で最高顧問なんですけど、この中村さん、はい、ともちゃん真ん中のこの隣です。手を挙げて。じゃあ、ね、じゃあ、これ豊川亮太が、はい、J2 のボスの中で、はい、最もポテンシャルを持ってる。へー。ほら、もう、ほら、ともちゃん、ともちゃんじゃない、ね、大輔くん。ありがとうございます。もう豊川亮太が言ったら山本圭吾、へーって言う。うんうん亮太さんは本当に見てくださって言ってくださったんですかね、僕のこと。いや、もっこりじゃないもん。本当ですか。うん、豊川亮太は面白くないんですよ、あいつは。あいつの話、オチがないんですよね、いつも。うん、でもいつもオチがなくてすいませんって謝るんですよ、あいつ。ありがとうございます、スパッチャイトです。はい、いや、でもね、俺をこう。週に2回、2、3回はメッセージやり取りするの。うん、そうなんですね。大体は、次のボスの終わりに出てくる人の心配。うん、なるほど。プロデューサーですね。プロデューサー、うん、で。そこの情報を持って、うん、段取りとして連絡するのよ、うん。まあ、あいつは多分、サポーター界ですごくバランス取れてるやつなんで、なんかこうやって広がってるのいいじゃないですかね、本当に、うん、ありがとうございます。もう愛媛の話も終わったんですか。いや、愛媛の大体ね、これ毎週のパターンだね、これね。それでパパ活がもう少し喋ってもらってよっていうふうに言うんだけど、しょうがないね、皆さんね、伊予さん、中村さん、ともちゃん、はい、だって話聞いたら面白いんだもんね、多分ね。先週ね、圭吾君。はい。この、僕言ったの。このね、実は3人僕見ててね、この、何トラメガパフォーマンス、トラメガさばき、はい、絵になるの。結構かっこいいのね。だけど、トラメガ使うほど人数いねえんだから、トラメガいらねえんじゃんって俺が言ったら、かなり衝撃をみんな受けてて。はい、だって人少ねえんだからトラメがいらねえじゃんって。そうですね、ささやいたら人寄ってくるぜってな、うん、大きい声言うからみんな離れていっちゃうぜって言ったら、あ、なるほど。そしたらこうかなりみんなこう、うん、しびれてたんだけど、そうだよね、でもね、うん、そうですね、いや僕らも、はい、やっぱ年取ってきたらトラメがこう持つのはやっぱ結構腕がなんとか軽量化したり、もうセリアみたいな、なんかもうこうやって、ま、持ってたやつとか、はい、あれに いずれ変えようとか思ってたんですけどね。だってさ、俺、あれよ、あなたのね、決起集会のやつとかを、俺もこれ最近、今までそんな見たことないのに、最近はもうそんなのばっかり見るのよ。そうさ、やめてください。いや、オブリの決起集会って言うとさ、もうほら、もう あなた出てくるの最後じゃん、出てきて。それがみんな楽しみなんだからさ、ガーってくるとこ、うん、それ持ってる、本当は出なくていいかなと思ってるんですよ。で、あれじゃない、もう、トラメがこう渡されて触るって、うん、あれ、それ吉沢スタイルだもんだって。あ、そうですか。だって俺持って帰んないしさ、あんなのさ、ぜひね、僕からすると、トラメが文化を変えようっていうね。うん、そうですね。かっけえじゃん、そしたらなんか。って思うんですけどね、どうなんですかね。伊藤さんの話をしてくれてありがとうございます。スパチャイトです。いいです。はい。一応ですね、思うんですけど、これも、伊藤雄一マジックって言ったらいいと思うんですけど、まあ、そして山、あれですね、山本圭吾が出てるっていうこともあるんですけど、すでに、今、ナイスパービスパー山本圭吾ってことで、今、三段活用で今すぐ画面の上に出てますけどね。今ない、スパチャ入ったらナイスパアビスパ山本圭吾という、こう、勝手に絵文字も作らせてもらったんですけど、これめちゃくちゃ面白い。緊急事態宣言明け金曜日どうしようってなってますね。緊急事態宣言が明けて金曜日とかになったら僕は泊まりで行きますから、皆さんのところ。吉田さん、愛媛行ったことあるんですか？ないないない。愛媛行ったことないですか？有形はあんねや。
ゆうけいも妻も、あの、今治 FC と試合やるんで行ったことあるんだけど。サッカー以外で行きたいんですよね。ね今度。よささん、あれ知ってます？あの、松山秋祭り。知らない。出た祭り男。めっちゃいいっすよ。これ絶対 YouTube で見た方がいいっす。僕、日本全国いろいろ見るんですけど、その松山秋祭り、やっぱ、あの、見る価値ありますね。ちょっと、FUG に。ちょっと、お二人に解説してほしいですけど、松山秋祭りを。ごめん、そんな呼び出せに決まってんじゃん、そんなの。今から来て。すごいですよ。サポーターのいいとこはそれでね、年が上になると下の子呼べるからね、来てくれる。僕は、あの、愛媛の新居浜というところなので、新居浜太鼓祭りっていう、祭りがあるんですよ。それもぜひ見てください。あ、わかりました。やっぱね、あの、僕はね、結構こう、山本敬吾を通して祭りっていうのも見てますからね。うん、いや、松山、秋祭り、ほんとすごいですよ。いや、多分想像以上のもんですよ。パパ活ね、こんなこと言うけどね、この人だってね、年に1ヶ月くらいキュウリ食わない時があったりとかね。おかわ、そうだよ、男のくせにティーバッグ入ってガーってするでしょ。おうおうおうまた次元が違うんですよね。なるほど。素晴らしい。もういや、ほんとダービーなんですよ。そうなの？ダービーと思いました、あれ。街と街。いやもうあれは多分全国でも数少ないと思いますね。鉢合わせ、うん、あの、まあ、鉢合わせというか、まあ、みこし同士をぶつけるんですけれど。町同士ぶつかるんですよ。そうなんですよ。町同士でやるんですけど。それあなたもやってるじゃんだって、山本さん。いやいや、それでもう、勝ち負けが決まるんですよ。ああ。ただもう、多分わかんないですけど、翌年まで、その町の上下関係決まるんですよね。マウント取られちゃう。え、そうなの？いやでも本当、あの界隈に住まわれてる方、まあ僕ちょっとまた別のところなんですけれど、もう命かけてますよね、あの。でも本当、リーダー大変なんですよ。それで勝った負けたで。多分そこの、そういうリーダーなんて多分大変だろうなと思いますね。一年間のために。うん。多分街歩けなくなるんじゃないかなと思って。すみません、サッカーからちょっとそれと。いや、全然。いやいや、いいっすね。絶対ハマりますよ、YouTube 見たら。ちなみにね、でも、愛媛行こうよって前に、恋恋博多ってもう言われちゃってるんで。やっぱ博多行かなきゃだな、これな。新居浜、西条の秋祭りの最中。チェックします。ナイスパン。喧嘩みこし。そうっす。リスナーの皆さん絶対見た方がいいです、これは。チェックした方が。今ね、今ちょっとあれですよ、離脱者がいるんで、今見てると思いますよ。もうね、すぐわかるんですよ。あ、ほら、あの、あれですよ、手下の者が、手下の者が、その祭りの。近所なんですよ、いいが。毎週来てるよ、番長は。そうですね。番長は、毎週。もうここのところはずっと欠かさず、それもフルで見てくれてる。多分家が400メートルぐらいしか離れてないですよね。慶子さん、祭り好きで面白いですね。いやいや、面白いとかそういうレベルじゃないですよ、この人。いや、松山秋祭り、ほんとすごいです。俺がこんぐらいいるんだけど、ほんとすごいですよ。それ行ってみたいな。ほんとすごいですよ。もう、ほんとダービーです。ちなみに今ね、山本敬吾さんがいるのでね、またここ明確に言っておきたいなと思うんですけど、まあ、飛ばねえやつは〇〇と同じなんですけど、はい、ゼルビアにとっては飛ばねえやつはどこどこはあったんだっけ？飛ばねえやつは、いやー、ない、飛ばねえやつはっていう、なんてはね、そうっすね。ないっすね。ねえ、ほら、あれなのよ。そこはね、パパ活的に面白くねえとこなんだよね。すいません、まだまだ僕らとしてもまだまだそんなに歴史が長いクラブじゃないので、本当に。いやいやいや。
いいんじゃないですか、ね、相模原にしちゃえばいいじゃん。いやー、まだまだ全然彼らは足元じゃないです。本当ですか。あの愛媛で今治みたいなものなので。いや、いいんですよ。え、愛媛的には徳島なんだよね。はい、じゃあ関東のクラブはどうなんですか。関東のクラブ割と仲いいところ多いんですけど、良好な関係を築けてますね。恵子さん、はい、そういうことらしいですよ。まあそのアンチテーゼってなかなか難しいですよね。難しいですね、うん、難しい。まあ無理やりプロレスで作るところもあれば、本当もともと仲悪いところもあるし、うん、もうあれだもんね、あの今日は来てないけど、もう言っても無理な、俺あんまりもうそういうのがないんだけど、やっぱ浦和だと、浦和がすげえ嫌われてるくせに、浦和だと、まあ清水、大阪、ガンバ、清水、ガンバ、鹿島っていうのはもうこれ 3つかな。うん。それ多いですね。僕は全くどうでもいいですね。ただ、名古屋には負けたくないね。いつも28年間ずっと思ってる名古屋には負けたくない、うん、あの思ってるけれどなかなかこううまくいかないね。去年も芋にされちゃったし、芋にされた上にやられたのが前田直樹って、浦和のすぐそこの俺ん家からすぐそこに住んでるんじゃありえないなって感じなんですけど、いろいろあれですね。トラック野郎で見た長崎くんち、唐津くんち。新居浜の祭りは普通に。そう。興味が出てきましたね。見たいな。え、燃えるのやっぱり。燃えます。どんな祭りなんですか。あの、ま、本当は平和なんですよ。本当は平和なんですけど、あの、一部ちょっと、その、みこしの5倍ぐらいある、太鼓台っていう出汁をぶつけ合うんですよ。あ、見たことあるかもしれない。あの、普通、平常時はすごく飾りつけて、ものすごく綺麗なんですけど、ぶつけるときはその飾りがすごい高いんで、何千万とかっていう話なんで、それを全部外して、骨組みだけにして、ぶつけ合うっていう。なるほど。じゃあもう、本当命がけなんですね。そうですね。あの、本当にお亡くなりになる方もいらっしゃるぐらい。うん、あで、まあ、札幌だけには負けたくないっていう、あの、札幌在住の浦和レッズのサポーターの人ですけれど。あの、じゃあ、こう、ありますね。鉢合わせはここにあるらしい。鉢合わせっていうのは、それが、鉢合わせっていうわけだ、それで。なるほど。ああ、鉢合わせってそういう意味なんね。そうっす。語源ですよ、語源。語源ね。うん、なるほど。ああ。ということですね。明日から J リーグ始まるんですけど、皆さん。あ、そっか。はい。あ、そうなんだ。山本さん、はい、今年からは関係ありますからね。そうっすね。ここ、ちょっと何年かお休みで。J リーグ、あの、J1 の後開幕だからなとかって、のんびりしてる人とかいるんですけど、今年はもう始まりますから、ね。いや、この前お話ししたんですけど、やっぱ、応援せずに J1 上がってしまったんで、なんか俺たちが上げたみたいなのがないんですよね、なんか。なんか実感がないですもん、あんまり。なるほど。いやいや、そう、あの、だからあんまりワクワクまだしてないですよね。怒ってたもんね、この前ね。はい、怒ってたもんね。クラブがあまりにも情報出さないと思ってた。あ、そういえばでも、あれ、パパガツ、今日ほら、昼のライブで話したけど、はい。金森選手。あ、そうですね。金森。嬉しそうですね。はい、いやいや、面白いです、あいつ。だって、今年、そう、鳥栖の、あの、契約更新のコメントが、その、福岡のダービーの、めっちゃ意識して、
コメントしてたんで、絶対盛り上がるだろうなと思ったら、いきなりこっち移籍してきましたからね。おいみたいな。しかも、鳥栖のキャンプ丸々参加して、鳥栖の情報全部丸抱えして情報漏洩してこっち来てました、ね。本当ですよね。すごいですね。超もうヒールだと思って、すごいプロレスなんだろうなと思ってですね。ぜひね、あれですね。金森 T シャツを作って、このボスのワーつけてもらってください。いや、もう、最高だよね。マジで、金森の勢いだよね。すごいなと思うんですけど。J リーグはまあそれで始まるということなんですけど、今年の J リーグ、まずじゃあ、待ってくださいね。メインですかね。愛媛の方はね。J2 の話、あといきますから。明日、山本さん、はい、J1 ですけど、どうですか、今、今年アビスパ、外人7人いるんですよ。聞いて、ちょっと。はい。聞いて。はい。こっちに。同じ質問で聞いて、何人いるって。どうなんですか、浦和は。一人しかいない。二人いたんだけど、一人中国に売っちゃうし。ああ、そっか。それも、トーマス・デンで、彼なんかもほら、アジアの人だからね。どうなってんだよね。で、吉田さんの噂でですね、まあちょっとあんまり大きな声で言えないですけど、まあ本当かどうかわかんないですけど、うちのファンマが、浦和に行くかもっていうなんか噂が流れてましたよ。うん、本当かどうかわかんないですけど。いや、あるんじゃない、だって一人しかいない。うん、で、溢れちゃってるんでしょ、だって。それこそまた一旦情報漏洩ですよね。キャンプうちに出て、もし行ったりとかしたら。いや、そうだね。でも、どうなのかね。情報漏洩って。でもまあ、そっか、リカとやるんだよね。うん。うん。リカとやるんだよね。そういう意味で言うとね。それは面白いですね。まあ、ちょっともうファンマはわかんないですけどね。ファンマでも欲しいな。ワシントンみたいな感じですよ。ファンマ欲しいっすよ。大宮にいた時とかも見てるし。うんうんうん、まあ、まずいでしょ。大体外国人一人しかいないって。うらわらしくないですね。町田何人の？町田は今年何人だ？それこそ元福岡にいたドゥドゥが加入して、うん、あとは、本当期待してます。あと、チョン手製が入って。まあ、彼は外国人枠じゃねえけどな。まあ、そうっすね。でも、そうすると、町田も、ほとんどいないのかな。それこそ、あと、アレン・マソビッチっていうセルビア人のサイドアタッカーが、去年からいるんですけど、それぐらいですかね。あと、だって、あれでしょ？あいつが、柏木陽介が行くでしょスボルメの枠で。スボルメ枠で、そうですね。先週話してた通りに。そうですね、この枠で。だって結構、ひそかに期待してるでしょちょっとそうですね、もしかしたらあるかなって。ほら、飯尾さん、はい。はい。言ってるよ、本当に。この男は、ともちゃんは、柏木陽介が、加入、するんじゃねえかみたいな。いや、スボルメ枠で。でも、野津田の山は登りたくないでしょって話。ああ、そうですね。柏木は、町田は無理なんじゃないかな。町田。笑っちゃってる。言われてるよ。ともき、ステファンのことは忘れないで。そうですね、ちょっと。一人このステファン選手は契約すらも何も出てないままキャンプが終わるっていう。なるほど。行方不明になってしまってるっていう。まあ、今年4つ落ちるから潰せるところはしっかり潰さないと、どこが落ちても不思議がないくらい怖いですね。ファンマくださいっていう浦和のサポーターから言ってます。ファンマ出るって言ってんだ。今日、うちは出てほしくないですけどね。ね、パカツイ、ね、ちょっと、あれだよね。今日やってよかったよね。俺ら情報明日持って、ね。そうですね。そうですね。今毎日、フォワードですよ。
今毎日やってるんですよ、僕らライブ。お昼に笑っていいとものつもりでやってるんですよ。で、笑っていいともなんだけど、毎日はテレフォンショッキング、ショッキングできないんで、それは全部ここの回に集約して、あと毎日やってるんですよ。日曜日は一人でやってるんですよ。日曜日は休んでもらわなきゃいけないんで。で、一人でやってて、ちょっとこの前、原稿書かなきゃいけなくて、5日間も休んじゃって。で、みんなに心配されちゃって。大丈夫ですか？でもせっかくなんで、あとね、山本恵子氏、もう少し写真僕に送ってもらっていいですかね。写真ですか？そう。いろいろ持ってんだよ、山本恵子の写真、俺は。出汁引っ張ってんのもあるし、たくさんもらえたらちょっと僕はやっぱ動画作りたいんで。それはプレゼントです、プレゼント。プレゼントは、この、ともちゃんにもそうだし、今日のこの、伊予さんにも、中村さんにも、ちょっと、今僕ら出てもらってやることできないんで、ちょっとオープニング映像だけ作ってるんですけど、あと、この後終わったら見て、オープニング映像。はい、山本恵子は必ず毎回出てくる。そうなんですか。はい、毎回出てきます。で、ボスがどんどん増えてってる体で、個人的に毎週楽しんで作らせてもらってます。山本恵子出てますよね、皆さん。必ず山本恵子って言ってガーンって悪そうな感じの出てます。なんで、まあいろいろ若い時ので、今の感じがいいよね、あなたね。お、そうっすか。ボス感がめちゃくちゃ出てる。もうパパ活が大好きだから。パスがすごいよね、ボスだよね。ドンですよね。ドンだよ。ドン。もうすごいもんね、このともちゃんがもう目がギラギラしちゃって。もう、緊張しちゃってます。これ、いや、今年あれだよ、沿線の時来るんだよ、あんた。どこで飲むか、どこで飲むか分かんないけど、飲むんだよ。コロナもその時には終わってて。はい。はい、コロナ一気に収束が済んだよ、多分どっかのタイミングで。そうじゃないと俺たちが会えないから。そうですね。僕はね、本当に福岡行って食べたいものいっぱいあるもん。焼き鳥食いてえし。あなたが焼き鳥をいっぱい買って食べてると、いつも僕は食べたいです。それ。ラーメン食べたらラーメンも食べたいし。福岡は本当にいつも行きたいと思います。飲んでるお酒は美味しいし、ね、ちょこっと出てきたらワイン飲んでるし、ね。で、愛媛はお祭り一緒に行くんだよね、山本恵子とね、俺がね。やっぱ何でもやっぱライブがいいっすよ。うん、ライブはいいね。うん。そう、まあ、浦和来たら、まあでも浦和は基本でも 100% 今みんな力に行くってことになってる。で、そのもてなしは前回はしなかったんで、それは山本恵子に僕もしたいんですよ。うん、ぜひ。まあ、柏にでも来た時にでも来てください。そうですね。別に柏に来たら別に浦和で一泊してくれるようじゃん。はい。で、その時集めればいいんだから。うん、勝手に思ってるんですけどね。うん、中村さん。はい。J2 始まりますけど、はい、今年はズバリ、そうですね、もう我々はもう失うものはないっていうくらいの覚悟でいかないと、やはり非常に厳しい、まあ、どこのチームも非常に厳しいという話はあるんですけれども、やっぱりどこよりも一番危機感を持ってやっていかないとですね、これはもう後々取り返しのつかないことになってしまってはいけませんので、まあどんな手を使ってでも残留できるように。どんないいんですか、そんな、その目標で。いいんですか。いや、もう、どんな手を使ってでも残留させます。伊予さん。はい。
若い大将がどんな手を使ってでもと、はい、愛媛のピアノマンが言っておりますが、はい、そうですね。まあ本当に今年が一番リアルに残留をかけなきゃいけないっていう年になると思うんで、まずはそこをクリアできるように。あとはまあ14位ぐらいを目指します。ずいぶん謙虚ですね。14位。まだまだ J2 ロードは続くんだね。なるほど。そうですね。まあ、まずは我々 J1 に行くとかっていう前に、J1 に行くぞっていうのにふさわしいクラブになるところが最初の階段だと思ってるんで、うん、本気で J1 目指そうぜってみんなが迷わずに言えるようなクラブにするために、もっともっといろんなところを強くしていかなきゃいけないと思ってるんで、うん、そのためにも今年はしっかり来年も J2 で戦える状態を作っていきたいですね。J2 にちょこっと詳しいと思うんですけど、山本さんどうですか？じゃあ西田剛がいるから大丈夫ですよ。山瀬もおりすい、うん、そう、監督変わったんだよね。そうですね、監督変わりました。ともちゃん、はい、ゼルビアは、そうですね、まあ、やっぱ先週言った通り、まあ、6位以内を目指して、やっぱり、まあ、J1 を狙えるような順位は目指してやっていきたいですね。私は、まあ、こちらね、裏はビスパとありますからね。久々に。少なくとも僕だけは。ゼルビアは東福岡多いんですよね。おお、そうですね。高江亮もいますし。ちゃんとチェックしてるんで。まあ大変だよね、今、たくさんチームがあって。うん、本当に。覚えきれないですよね。覚えきれない。もう J3 全部言えないですもん。俺も言えない。言えないね。だって J1 だけで20チームあるのよ。そうですよね、うん、この前20チームの、ゴールキーパー、20チームのゴールキーパーを、まあ、沢村君康氏が、解説するっていう原稿を構成したんだけど、20チームあるからすげえ原稿長くなっちゃうんだよね、うん、キーパーだけで4ページだからね。ぜひ、じゃあ注目選手は、J1、パパカツ、浦和レッズは。浦和レッズの注目選手は秋元選手じゃないですか。おお。センターフォワード。はい、そうですね。栃木から来て。うん、注目。注目、そうですね、うん。僕はそう思います。なかなか、渋いところですね。慶吾さん、福岡は一押しの選手は？前、ひろゆきですね、やっぱ。キャプテンなんですけど。はい。すごいポテンシャル高くて、で、J2 でもやっぱりかなりレベル高いと思ったんで、まあ、彼が J1 でどれだけやれるかっていうのは非常に楽しみですね。なんか日本代表でもいけるぐらいの、ポテンシャルボランチです。そうなんですね。うん、ボランチですよ。注目してください。あ、注目選手にも入れちゃいます。もう、普通に動画作るんで、シーズン前なんで。うん。作んなきゃいけないんで。うん、パパカと思い出した。来週 J1 だから俺らやんなきゃいけないんだ、それ。動画作る。そうですね。やりましょう。今日はもういろんな情報をもらってるから、もう、はい、山本敬吾一押しって入れますから。飯尾さん。はい。注目選手は。僕もボランチなんですけど、うん、河村拓夢という選手ですね。河村拓夢さん。広島からレンタルで、今年3年目のレンタルなんですけど、うんうん、本当に年々
力強くなってきてくれてるんで、今年は彼次第っていうぐらい思ってます。中村さん。そうですね、私も飯尾より先だったら僕が川村と名前あげようと思ってたんですけど、まあ、そもそもそのレンタル3年目っていうのがすごく新鮮ですよね。うん、レンタル3年目って僕、正直初めて聞いたんですよ。3年目のレンタルっていうのが。すごい注目当然してるんですけど、まあ、去年は終盤ゲームで左利きなんですけど、右サイドバックに入るっていうすごい、なんか面白いことやってた時期も、まあ、一瞬だけあったんですよ。うん、ボランチなんだけど、なぜか左利きで右サイドバックに入るっていう。まあ、そういうなんかワクワク感をもたらしてくれるところなんで、まあ、川村って言いたいところなんで、まあ、伊予が先に川村って言ったんで、僕はあえて別であげるとしたら、今年愛媛、出戻りの選手が多いので、過去在籍して、よそに行って帰ってきた選手が多いので、まあ、強いてあげるならば、僕は、内田健太という左利きの選手を、久しぶりに帰ってきましたので、もう 3度目の加入になるんですね。3度目の加入なので、ちょっと僕は期待してます。左足に期待してます。J2 あるあるね。じゃあ、ともちゃん、聞くよ。はい。今週も聞くよ、と、は、も、い、ちゃん。はい。ともちゃん、もうボスノアのマスコットだからな。ありがとうございます。今日はもう、あなたのために、もう山本圭吾さんに来てもらったんで。いや、だってマジすごいんだよ、この子。あなたのこと好きどうか。本当ですか？はい、本当に尊敬して。いいよね。憧れです。動いてる映像あるからいいね。俺とかないからね。俺喋ってるとことかないからね、見せたいとか見せたくもないけどさ、その皆さんみたいにかっこいいところないもんね。それ誰？テセ？そうですね、テセ、まあ、テセって言いたいところなんですけど、僕も同じく皆さんと同じボランチの佐野海舟選手、まあ多分先週の放送でも少しお話したんですけど、うんうん、まあ、去年 J2 でボール奪取数が1位だったっていう、本当に攻守のキーマンになってくれる選手なので、で今年は去年までゼルビアにずっといて引退してしまったリハンジ選手の背番号6を引き継いだっていう、まあ、歴史上ある選手の番号を引き継いで、さらに躍進を期待してされる選手なので、一押しでいきたいと思います。一応僕が今注目してるのは、柏木陽介はどこに行くかっていう。僕は基本的には落としてもらいたかったんですよね、皆さんにね。じゃ注目してる選手は、ともちゃん最後だったんで、やっぱりこれから加入する柏木陽介って言ったらドーンと来たんで。そうっすね。ちょっとそうっすね。真面目に回答してましたね。もうちょっとつけないとだな。そうっすね。まだまだ。まだまだ勉強不足が。でもね、今日皆さん覚えてください。ね、ちょっと長い時間お付き合いいただいて悪かったんですけど、パパ活ね、はい、やっぱりね、何がいいかって言うとね、この人たちはね、やっぱこう、前でのアジリがすごくかっこいいね。うん。ね、もちろんその、僕はまあ先週ともちゃんのこと言ったんだけど、まあともちゃんはね、山本圭吾が好きだって憧れてるっていうか、どうしてもそこに寄っていくのはわかります。うん、で、愛媛のこの二人はね、トラメガの扱いがちょっと他の、うん、感じより違うんですね。前に出てく感じだね。なるほど。前に出てく感じで。で、中村大輔さんはね、うん、上にトラメガ持つ感じだから、うん、絵がかっこいいね。なるほど。もうビジュアル大事よ、ビジュアル。ビジュアル大事なんで、ぜひ、ボス感を出すにはあと何十年もかかりますけど、こちらの方みたいに。ね、座ってんだよ、こうやって座ってるからね、やっぱり。すごいですよね。でもね、いいパパなのよ。そうそう、今もさ、練習してきました、今、息子と。ああ、お疲れ様です。ね、ずいぶん陣が上手になったね。はい？ずいぶん陣が上手になったね。あ、そうですか。ねえ、随分人が出ずなってね、うん。僕はだって福岡行ったらまず、あなたのお子さんと一緒にサッカーしたいからね。うん。やっぱり、ちょっと、J
直伝で伝えたいなと思ってるんですよ、ね。うん。と思ってるんですよ、ね。最近自分の子供とできないから。ぜひ、育成の会にも出てください。育成動画も作りたいと思います。僕、あんま喋り得意じゃないですよ。そう？はい。そんなことないでしょ。そうっすか。だから、あんま出ないようにしてるんですよね。いや、上手よ、上手。そうっすか。中村さん上手ね、喋り。本当ですか？本当です。ありがとうございます。営業マンやってます。あ、お仕事。あんまね、お仕事のこと聞かないようにしてるんでね。あ、本当ですか？すいません。一応ね、ボスノア情報っていうのがあって、ボスノア情報っていうのがあって、飯尾さんちょっとこういうふうにやってますですか？飯尾さん。で、飯尾さんはこれアレグリアの、で、ね、まあ、この豊川亮太がいかにですね、こう J2 の世界にこう侵食してるかっていうのが分かると思うんですけど。週末なんでね、豊川亮太が、アレグリア開店しますんで、ぜひ皆さん駆けつけてください、ぜひ。で、もしチームで作る、サポーターで作るって言ったら、アレグリアで作ってもらう。ね。あるいは、あれですね、ラボーナで、ね、作るのもいいと思います、ね。で、まあ、パパカツのところのウィンズっていうのもあるんですけど、まあ、我々のブランドの FUG で作るっていうのもいいんですけど、もう、トリプルも、クワトロも、もうたくさんの、ね、作ったときには、それはチャリティーにしましょうね。いっぱいマークついたら面白いじゃないですか。どこで作るの、ともちゃんは。僕はそうですね。僕は去年実は、ロータさんのそれこそアレグリアで、団体クルバマチダのマフラーと、ちょっと幕を作らせていただきました。あんな、今週もまた教えてやるから。その時は、隣に、ケイゴさんがいるんだから、ボネーラ、あ、ボネーラって言ってたんだよ。ラボだね。そういうふうに言わないと。いや、もう全然気遣ってもらわないで大丈夫なんで。で、りょうたさんのところで作ったの。そうですね。そうですね、ちょっと、ご縁があって作らせていただきました。いや、いいと思います。でも、これから儲かりそうなんで自分でやりますって言ったらもっと面白いからね。それくらいこれちょっととっつけてくれて、ね。そうですね。はい。頑張ります。歌うまいから。あ、はい、そういえば紅白出たでしょあ、そうですね。はい。実は、中学校3年生の時に山本圭吾さん。はい。紅白歌合戦に出たことあるらしいですよ、この子。すげえ。なんで出たの？僕、中学校の時合唱部に入ってて。で、その中学校の合唱部がかなり日本の中で結構強豪校で。うん。で、その時の、フランプールっていうグループの証っていう曲が、その NHK の合唱コンクールの課題曲だったんですね。おうおう自分たちの。で、その曲が紅白に出るときに、まあ、バックコーラスみたいな形で、出ることになって、で、結構がっつりアップで抜かれるっていう。へぇ。知ってる紅白って簡単に出れないんだよ。そうなんですよね。ね、紅白は簡単に出れないんだよね。はい、そうなんですよ。ね、それ出た。二度目を狙ってるんですけど、やっぱなかなか出れなくて。そうだよね。俺とかは古い世代だから、CD 出してて何枚もみたいな話するんだけど、今もう、はい、英語君、CD じゃなくなっちゃったからさ、時代が。ね、まあなんか、ボスノアは盛り上がったら、みんなで歌作りましょうよ。どう山本さん。いや、あんまりピンとこないです。すいません。いや、かっこいいの作ろうよ。本当なんか笑っていいと思うみたいになりますね、なんか。
いや、あなた言い出しっぺで、あれですけど、認識やって。みんなで歌を作るっていうのがなんか、笑っていいともっぽいなって。面白いじゃん、だって。俺、面白いことが好きなんで。うん、ダメなんかね。俺いつもみんなと会うとサポーターの感覚でいられないね、うん。いつもそんなこと考えてるね。こんな歌やったら面白いなと、うん。これ面白いなとかって思うんだけど、どうなんだ。でも、だから、よそのチームの歌を聴いて、例えばゼルビアの歌を聴いたら、結構この子たち歌うまいじゃんとか、うん。で、愛媛もそうでしょ、だって、さっき言ってたのいいねっていう風に。よそでも、まあ、あとは J2 の人がみんな嫌いな松本山雅の信濃の国って、あれはもう喧嘩ですけどね。はい。あれやられるわけでしょ、だって。アルウィンクと。そうでしょ、ケイコさん。そうです。もうイラッとしますよ。そうなの。バーン、うん。本当にイラッとします。あれはだって、あれなんでしょう。逆に言うと、こう、今日来てる他の人たちっていうのこう、J1 の裏とか知らないじゃないですか。ケイコさんは知ってるじゃないですか、J1 の裏、はい。あれはまたイラッとくるのとは違うんでしょ、だって。違います。もう、松本山川の人たちは、なんか、その、嫌味がないんですよ。ほんと素朴で、なんか、ほんと前も話したかもしれないですけど、ホスピタリティすごいんですよ。ようこそみたいな感じで。で、試合も負けて、で、なんか、わーってされてですね、なんか、ほんとイラーってして帰るんですよ、なんか。後味悪いんだ。後味悪いです。後味悪い。だって浦和とかで、まあ、パパンと入って、パンってなっても、うん、まあ、なんてことないでしょ、別に。うん、そうですね。まあ、これが浦和なんだろうなと思いながら。うん、そうだよね。これ、中村さん、いいでしょ、はい、早く言いたいでしょ。簡単じゃないよ。福岡だって5年かかんだから、G1 行くのに。ですね、もう、なんとかもう、地固めしてしっかり。一段ずつ踏み固めていきます。うん、いや、本当に。ね。だから、隣に、やっぱりね、分かるわ、山本圭吾がイラッとするサカントスが、なかなか J2 に落ちないっていうね。マジになってくるでしょ、だって。ちょっと、もう、パチンコの格変と一緒なんで、そろそろもう多分、格変終わると思いますんで。いいね。もうこれが最高なんだよね。なんて例えるかってね。だから、伊予さん、今度お話しするときは、もうちょっと徳島をもう少しうまくやゆってください。そうですね。勉強しておきます。別にバカにしなくてはいいんでね。まあ一応、毎週これだけですね。なんだっけ？ワンソウルですね。松本山がワンソウル。もう最近はですね、松本山がネタが多くなっちゃって。早く松本のボス来ないかなっていうのがあったことはですね。いつ来るのか僕も楽しみにしてですね。そしていつ J2、ロードに入るのか。トスもお待ちしてますってことなんですね。トスがいつ来るのかって。トスの時には、あとはまあそうですね。FUG 的に言うとその清水、ガンバはなんか皆さんいろいろとこう、アプローチしてくれるらしいんですけど、断られるらしいですね。出るのね。よくわからないですけど。J1 戦線だと出てくんないかな、FUG はね。FUG は J2 を応援してます。ビバ J2! J3 の方も待ってるよってことでございますが、そろそろお時間ということですね。お決まりのお約束があるんですけれど。まあ、今日は山本圭吾さんから豊川亮太が近藤ふみちゃん。ふみちゃんから浜ちゃん。浜ちゃんから慎吾。慎吾からともちゃん。ともちゃんからお二人ということなんですが、次に回していただければなと思うんですけど、発表はどちらの方から？はい。さん。FC 琉球の。お琉球。いけます。琉球ですね。決まった。沖縄の武藤刑事。沖縄の
うと、あの、すみません、キャッチフレーズはそれでいいんですか？僕、あの、オープニング動画作る関係があって、キャッチフレーズがあるって言うんですか？なんて入れたんですか？沖縄のなんとか。トモキの方が、なんかいいんじゃないの？僕は池間さんは、正直言うと去年初めてお会いしたんですよね。そう、僕らも、J2 上がってきて2年目なんで、琉球が、うん。僕らも2回しかお会いしないんですけど、その、割とその、下のカテゴリーにいる頃から、あの、なんていうんですかね、沖縄でキャンプするクラブのサポーターたちが、池間さんのお店によく行ってたそうです。うん、なので、そこ顔が広いみたいですね。そうですね。反応がすぐありましたね。大広さんって言って、よく見たら加納慎吾って書いてあります。できれば、イワシちゃんは今日どうしたのかなっていう情報、イワシ情報も入れてもらいたいよね、慎吾。新婚の慎吾は必ずイワシ情報を入れること。ね。そして、ホッさん、どうも、リバ J2、先週は地震が来ちゃって大変だったですね。毎週、ヴェルディのサポーターの方で、ライブを土曜日の夜11時からやってるんですけど、先週、あの、山本さん、関東はですね、大きい地震が来まして、その、どこだって、僕は、あの、ライブ見に行こうかと思ったんですけど、あまりにも地震が大きかったんで、もう、あの、ライブのこと自体は飛んじゃいましたね。北ひも、ひろさんって、ひもさんから。次回も楽しみです、ね。沖縄楽器ってことです。楽しみですね。ずっとね、あれですもんね。あの山本圭吾さん。俺長いですよ。ヒロさんとは。長いの。うん。まだ髪の毛が長いあのある頃からの中なんで。一応来週も ID 送るから。いやヒロさん出るなら俺も出ますよ。おお。うん。ほら、ともちゃん言うとこだ。僕もぜひちょっと参加しますとしたら多分両でも出ますよ。あの、わかりました。今こうストリームアートのこのあのマークついてるんですけど、これ無料で6人まで入れるらしいんですよ。でこれ優秀なソフトなんですけど、あの来週からあの有料版使います。金かけてください。ちょっと有料版使うと10人が入れるんで、10人入ってこのボスノアってここに入れられるんで、あのこの人も呼んだ方がいいっていう人は全部呼びますから。パパ活、はい、盛り上がってきました。はい、盛り上がってきました。来週は FC 琉球のヒロさん、ヒロさん、武藤敬司、沖縄の武藤敬司。すみません、あのリアルにあのキャッチフレーズください。沖縄の何。でも本当にボスらしいボスだと思います。うん、ああ、うん、怖いでしょ。いや全然怖くないです。怖く、ああすごいね。来週にちょっと池間さんは初めましたで聞いていった方がいいね、本当にね、あんまり。で皆さん、もし、あの、ボスの皆さん、池間さんとのもし写真があったらください、僕ら。ツーショットお待ちしております。ありがとうございます。一応、こう、まだご視聴されている方が、かなり多くいらっしゃるんですけれど。ああ、そうですね。柏木選手の行ったお店とか知ってるんじゃないですか。柏木選手が行ったお店が池間さんのお店じゃないですよね。助けにしたかもしれないですね。まあ、まあ、浦和レッズのが好きな人はそれ聞きたいんだったらいいけど。で、僕も知りたいですね。なんだったら、FC 琉球行っちゃうのもいいよね。落ちとして行くなら FC 琉球だよね。でもやっぱ街なき投資ですね。
まあじゃあね、やっぱそこは譲れないですね。そこはね、発表楽しみですね。ありがとう。いいね、ほら、サイバーエージェントの藤田さん。そうですね、ちょっと伝えてきます。少し高いからね、少し高いから。あ、まあ、なんとかなると思います。あなたならどうにかなるでしょって、柏木レンタルから取りましょうよってください。よろしくお願いします。はい、すいません、長い間、時間お付き合いいただいて、そして山本圭吾さん、あなたの登場は今日は火をつけました。ありがとうございます。今日は本当に気分がいいので、僕は一本飲んで寝たいと思います。じゃあ、その前にちょっと、松山秋政にチェックしてくださいね。わかりました。僕、今、こう、気分的にはすごく乗ってるんで、僕、サブチャンネル持ってるんですけど、サブチャンネルでこの後ライブやりますんで。ライブ一人で勝手に喋るだけなんで。もしよかったら、そちらの方も見てください。よろしくお願いします。パパ活、ちょっとまとめてください。はいはい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ラストコメント、皆さん、ぜひお願いします。はい、皆さん、ラストコメントお願いします。もう終わりになりますよっていう時にラストコメントって言ってるんですね。でラストコメントいただいたところで入ろうかなと思ってるんですけど。皆さんお疲れ様でした。大宮サッカー上、サッカー上で、買ってください。いいですよ。大丈夫。そして、某選手獲得で町田対龍球。ああ、面白いですね。さすがですね。フル参戦ですよ。マジすごい。番長はマジすごい。もう最初からずっと見てますから。番長にだって、ツイッターでメッセージとか送ってるからね、これ。ベンチネタ。番長飲んだらすぐ全裸になりますよ。ああ、ここでも。すごいですよ、全裸は。おぉ。全裸番長。全裸番長です。だってもう、すごいじゃん、オブリの飲み会。いつも。ねえ。すごいね。もう今日はね、もう伊藤さんの感動話忘れちゃうくらいのところ、最後、広田番長本当ですね。伊藤さんの話。さあ、お疲れ。来週も期待します。はい。お疲れ様でした。ケイコさん、今、僕、勝手にもう、絵文字作って使えるようになってるんですよ。本当ですか？ほら、チャット画面の方見てもらえれば。もっとケイコ出てます。似てる人かもしれないですけど。飯田達也さん、どうもお疲れ様でした。ゼルビアの人もいっぱい来てくれるんですね。沖縄話題のお店からライブ来たい。ね、変なこと言わない。変なことじゃないんでしょ。でも最近、嫁さんから全裸止められてるんですよ。いや近藤さんどうもスパチャありがとうございます。ね、お疲れ様でした。カテゴリー1のボスと射程派。カテ1ですね。カテ1のボスと。5年ぶりなんで。そして。ああそうね、今夜神回でしたねって、一応時間とかをピックアップしてるんで、ここから動画作ることも可能ですね。来週も楽しみにしてます。下回すになってます、ね。あ、こういうとこですね、本当に。本当にそうだ。こういうとこですね。信号。そう、新婚ボケですね、完全に。ああ新婚ボケの信号。信号の信号。はい、お疲れ様でした。ホッサンのライブも明日あると思いますので、もしよかったらヴェルディのホッサンのところ行ってあげてください。鶴ピカハゲマル隊、鶴さん、ピカさん、お疲れ様でした。今日は感動のお話ありがとうございました。俺、本当涙出ちゃったね。もう開幕ですね。頑張りましょう。
ノーザーシャワーさん、お疲れ様でした。熱い話を聞くことができて楽しかったです。今年は J2 で山瀬対柏木を見るのですね。これ山瀬対柏木って、これ浦和の曰く付きの2人ってことですか。山瀬はね、自分をリセットしたいってマリノスに言ったんですよね。そうですね。リセットにしたい理由があるのかって突っ込まれたやつだったんですよ。いい選手だったんです。あれ、アビスパにもいたよね。いや、アビスパいましたよ。いい選手ですよ。いい選手です。奥さんがいい人なんですよね。ああ、見たよ、ね。みんな言うよね。彼の奥さんの話ね。うん、一応最後に業務連絡なんですけど、人のプライバシーです。やっぱね、アビスパ福岡はね、何がすごいかって言ったら、この辺の、あれですね、ボス、と射程の感のこの感じがすごくいいなと。まず、山本圭吾さんからさよならさせていただきます。どうも山本さん、どうもありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。また来週、ね、来週お待ちしてます。ともちゃん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。そして今日は、このお二人、ボスノワの方にですね、いらっしゃってくれました。ありがとうございます。ありがとうございました。飯尾正史さんと中村大輔さんでした。来週は、ID 送っちゃおうかな、またね。これ楽しみにしてます。いい方ご紹介してくださってありがとうございます。はい。楽しみにします。どうもお疲れ様でした。ありがとうございます。お疲れ様です。パパ活。よく頑張りま、よく頑張りました。この2日間、3時頃からサッカー見てるから眠いぞ。うん。大丈夫だ。明日は休んでいい。俺がやるから。はい。どうも、ありがとうございました。はい、FUG、フットボールアンダーグラウンド、ウルトラス、埼玉。埼玉。お疲れ様でした。お疲れ様です。チャオ。